6月あの時も、うん、6月じゃない6月の NGT ホテルデイはひなちゃんと、うん、ゆな、ゆめなと、うん、ハートありあ、おたこありがとうございます。そう、やったんだけど今日も、そうそうそう、今日もね、とりあえず最近よく一緒にいたカエリと一緒に配信しようっていうことでこの場を設けたんだけれど、みんな情報仕入れてますか？ね、ちゃんと仕入れてますか？どうですか皆さん。そう、ついさっきの出来事でしてね。うん、さっきもしかしたらわからない人もね、まだ知らない人がいるかもしれないけど、さっきのサメカツナとおつぼね公園がね、うん、の劇場公演でね、うん、ちょっと七子パイセンがね、七子パイセンがねなんかね卒業するとかおっしゃってるんですよ。おっしゃってました。うん、そう、な昨日一緒にいたが、そう昨日一緒にあんなに楽しくゲームさしてたのにさ、うん、急まあね、急なもんだよ、なんだと思うけど、そうね、卒業って急なんだなって、そう改めて私さ、その見てて最後の方、うん、ですごいさらっと言った、うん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 、さらっと、でもすごい涙うるうるされてて、うん、こみ上げるものがありますよね、うんうん、待ってくしゃみが出そう、いいよ出してください。でなんかすごいはっきりハクションっていうタイプのくしゃみだった。わざとです、これは。演じてたの？演じてたわけじゃなくて、うん、ハクションって言わないと、うん、すごいね、もう盛大なね、とんでもないくしゃみをしそうだから。なるほどね、わざと抑えて、これなるほどね、そう、よいしょ、そう、さ、そのことがね、さっきちょうどさ、ほんと配信予定したもう10分ぐらい前のことだったよね。そう、公演終わりに配信するつもりだったから、そうだから、めちゃくちゃね、奈々子さんのその卒業発表と、ゆな子のね卒業発表の時も私ショールーム配信してて、おお、めっちゃ似たような感じだった。あ、そうなんだ。そう、配信中だったの？あ、中じゃないか、配信中だった。あ、中だったの、うん、あ、そっか、日野はサメカツナじゃないのか。え、そうだよ。なんかちょっといそうだなと思って。そうか、そうか、悲しいよね、うん、マジで。本当に、うん、今月2人目ですからね、発表はそうだね。それをちょっと、そうそう、いや、じゃあそれというか、いや違う、789で辞める事実がやばい、やばい、え、789、そうだね、あという事実がやばい、思想でしないキスから4人減ってる事実がやばい。そうなんですよ、そうなんだよね、そうとか言ってさ、日野がここで発表したらどうしよう。え、ここで私からお知らせがあります。そうそうそう、どうしよう、怖い、怖いだろそれは、うん、ちょっとだいぶ怖いだろ、そう、怖いよ、やんないやんない、いつ卒業発表しようかな、いつどこでやろうかな、あ、公演かな、やっぱり公演なのかな。でもどうなんだろう、ファンのみんな的にはさ、うん、直接卒業発表、推しの卒業のタイミング、卒業発表のタイミングはなんか目にしてしたいなみたいな、そういう声も聞くのよ。でも気になるそれは、うん、でも逆に言うとなんかそれはもうなんかこう事実を目の前でね、こうショック受けるからあんまり得意じゃないって人もいるし、そう、どこで発表すらいいんだろうね。とはいえね、あゆ太郎さんみたいにさ配信で発表するとかもあるじゃん、はい、ショールーム配信だったよね、うん、そう、今私は盛大に幅を明るくしようとしてます、うん、みんなだって、ひのちゃんなりの明るくの仕方が こちらです。みんなだって、いや、そうだよね、暗いよね。
みんなだってもう暗い気持ちでしょ。そうだよね。いや気持ちはわかるのよ。毎月さ、毎月毎月さ卒業発表さされたらさ、ファン的にもね、ファン目線的にも、そうだよね、辛いと思うんだけれど、そうでもアイドルってそういうもんなんだよなっていうのがすごい私個人の意見なんだけどね。あ、思います。私も。あ、本当？うん、はい。そうアイドルはなんで人生で捧げられるものじゃないじゃん。うーん、一時的な、そう今しかできないからこそ、はかなくて美しいものなんだけれども。そうなんですね。そういうものなんだけれども、そう今しかできないからこそ、うん、輝いてるものなんだけれども、まあ寂しいよね。寂しいっつうか辛いよね。わかる、わかりますよ。じゃあめっちゃもしかして携帯映ってるな私、帰りの配信に。ああ本当だ。めっちゃ映ってたわ。全然あの自分の配信の画面見てるだけなんだけど。ひのちゃん、ん？ここで見えてるよ。そうね、30日にテラヒナの卒業公演が決まったし。そうだね。そうなんだよね。ね、まあそんな決まったさなかの出来事でありましたが。そうなんです。いや寂しいよね。わかる。でもなんかもう本当になんか、うん、こう気持ち的には、なんだろう、どんな気持ちかな、難しいな、言葉にするのは難しいけど、難しい、ちょっと、うん、でも、うん、あのその私もこれ個人のショールーム配信でよく言ってるんだけど、今こうやって卒業するメンバーがこう連なってるのはしょうがないことだと思うの、うんうんうん、なんでかっていうと、うん、そのアイドルは、うんと、まあ、賞味期限があるじゃない、うんうん、どんなに長くてもまあ30歳とか、うん、30歳前半とか、女性だったら特にね、でみんなね、うん、だいたい同じ年ぐらいにさ入ってきて、でちょうど今 NGT も7年経って、うん、そりゃ重なるでしょうよと、うん、その推しアイドルが卒業するタイミングはもう比例なんていうの、加入の経歴年、加入してからの年と同じように比例すると思ってるの、うん、だからその1期生の先輩が7年やって、うん、まあ、私たちが何年やってる、4年、4年やってきて、それぞれちゃんとその卒業確率が高まってる状態で、それが今重なってるだけだから、うんうん、結構ガチでしょうがない話ではある。私たちが1期とドラさんと2期しか存在してないから、うんうん、しかもドラさんと2期はほとんど一緒だし、うん、加入年としてはね。そうなんですよ。そう、ちょっとね、まあつってもしょうがないって言われて、うん、はいそうですかとはならないけど、うん、だからもう悲しくて立ち直れないよって人はもういっぱい泣いて、うん、とにかくいっぱい落ち込んで、落ち込んだ上で最終的には推し面の取った選択を尊重してあげてほしいなって思うわけですよ。花子さんは芸能活動か、ね、あの残られるらしいのでね、うん、そちらをねみんなで応援するというのがね、うん、会える機会はきっとあるさ、うん、そうです。なんかさあのさ、例えば私とひのだったらさ、うん、どっちかがどっちかの卒業公演しかさ現役としてさ、うん、参加できないってちょっと悲しくない？あーちょっとわかるよ。そうなんかこう卒業が続いてるからさ、うん、自分の卒業公演ってなんかどんな感じになるんだろうとか、うん、こう手紙が誰なのかなとか、うん、どうなんだろうって考えた時に、うん、え、ひのっているの、そもそもひのっているのとか、そう誰いるの、いてくれるのかなって、あの先に辞めた方がそうそうそういろんな人出てくるっていう、そうそうそういなくなっちゃうからだからすごく嫌な状態、
いるのって普通に疑問になったし、ね、私は逆にその日野の時に入れるのかっていうのもあるじゃない、日野のドレス姿を生で見れるのかっていうさ、なんか、うん、どっちかだから、それがなんか元気でね出れるのどっちかだから、うん、ね、すごい確かにそれはね、うん、これ結構メンバーならではだとは思う。おそう、ステージに立つ時になんか妄想するならではなんですけど、そうだね、この曲やりたいけどこの曲一緒にやりたいこの人はまだいるかなみたいな、そうこの曲をこの子と一緒にやりたいけどこの子がいなくなっちゃうかもしれないんだったら、そうもういないかもしれんなみたいなね、わかるよ、そうなんですよ、うん、私はあの日野とっていうか日野を2人でやりたい曲じゃないんですけど、うん、日野に参加してほしい曲があって、まあ、ここでちょっと言いたくないんですけど、あ、言いたくないんだ後で聞く、後で聞いてる、うん、なんですけど、ね、うん、日野とやりたいのがあるなって思ったけど、うん、でもこの話を思い出して卒業公演の時に君村はいるかいないか、そう、いるかいないか問題、うん、それはどのメンバーもそうだな、うん、発生しました、わ、うん、かるわ、でもだって自分が卒業ってなった時に同期少なかったらちょっと悲しいもん、そうだよね、なんかそういう気持ちも拍車をかけてる気がする、うん、卒業ラッシュに ね、 かもしれない、でもあのそのなんで NGT がじゃあなんでっていう話をガチな話をするとときメッセが終わったからだと思うんだよね、うん、そうだね、ときメッセのコンサートができてかつね、アルバムも出せて、うん、後輩も来るってなって来るし、区切りというかさ、うん、そのなんだろう、うん、新しい節目に入ろうとしてるこの時だから、そう、もうやりきったなって思う気持ちは分からんでもない、そうそう、正直そのそうだよ、ね、コンサート念願のときメッセでのコンサートできて、うん、でアルバムも出せて、うん、ね、そうアルバム出せてって思うと。そう、ね、うん、だから全然メンバーの気持ちもすごい分かるから、うんうんうん、だからね、うん、なんだろう、なんで今とか気持ちは分かるけど、みんなの気持ちも分かるけど、でもそう分かるけど、うん、分かるけど分かってあげて、うん、嬉しいコメントあった、はい、新しい節目も一緒に過ごしたかった、あ、ね、ね、それおしめに行ってあげて、確かにね、それはそうだよね、そのコメント素敵、うん、そう、なんかさ、そういうファンの方の気持ちで意外にその一言でこう救われたりさ、それがなんか、ね、うんうん、前向きになれる一言でもあったりするから、そういうのはね、うん、結構大事ですね、そうね、うん、すごいタコありがとう、ひのに、ひのにタコありがとう、ありがとう、すごい今日ね NGT48 デーっていうのもあってさ、うん、そうだね、そうだね、ね、ひののあれもあるよ、何アバター、ねえねえ、そう、なんかひのアバター作ってた、そうそうでしょ、私アバター、アバターじゃないそれも青いやん、え、どういうこと、アバターじゃないの、あ、アバターか、アバターはだって青いやんあ、映画の、うん、ありがとうございます、タコもありがとうございます、チンアナゴありがとうございます、水族館行きたいありがとうございます、びっくりした、ね、ギフトもたくさんありがとう、うん、よかったらまたゲットしてください、ぜひぜひ、僕らは受け入れるしかない、そう、もう私たちも一緒ですよね、でも私たちがどんなに止めてもね、うん、いや、そうだと思うよ、結局本人が決めたことだから、そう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 、だから、うん、まあ一緒に、でもそのなんだろう、あのね、これからも推しメンにもっとその活動を続けてほしいってあの思ってるのであれば、やっぱなんだろう、その続けてるアイドルであるうちにもう、うん、なんていうのかな、もう後悔なく押し切ってほしい、そうだね、応援というものですかね、例えば、うん、なんだろう、こうどんなにアイドルを続けたくても、例えばそのうちの話じゃなくて、うん、こう例えば地下アイドルさんとかがさ、うん、どんなにアイドル好きでどんなに楽しくても、うん、やっぱりそこで見つけてくれるファンの方がいなくて、そのなんだろう、資金が足りなくなって倒産しちゃいました、うんうんうん、解散ですってなるのはよく聞く話じゃないですか、うん、それもそう、それも同じで、うん、私たちもというか、うん、応援はきっと力に、うん、そう、応援してくれる
ファンの皆さんがいないと、あのこっちも満足のいく活動はできないしね、うん、伴うのでね、結局あの厳しいけれど結局、うん、結局そこであるの、そうだよね、シビアな世界だもの、ね、そう、結局そこにたどり着くことがまあ多いのは事実、うん、あのそれで周りにどうこう言われるんじゃなくて、うん、それでこっちの心が折れるじゃん、うん、そう結局、そう周りにあの言われるんじゃなくて、うん、ああもう私はもうダメだ、これ以上未来がないなって思ったら、うん、あのだからもしかしたらね、セカンドキャリアを探すようになってしまう、そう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 、また一つの例ですけれども、うん、そういうのももしかしたら自分の心の中で卒業が生まれる時なのかもしれない、タコありがとうございます、ね、やっぱあると思うよ、他のメンバー、その今 NGT が卒業してるメンバーたちがどういう思いで卒業を決断したのかっていうのは私たちもわからないけれど、うん、でも、うん、一アイドルの意見としては、うん、そのそういう、なんだろうな、気持ちが重なってる上だから、うん、なんだろう、例えば次にやりたいことが見つかりました、てってれーん、てってれーん、最近アイドルとしてちょっとなんだろう先行きが不安だな、うん、ね、うん、っていうことが重なったらそれは卒業する、うん、そうだと思いますよ、っていう話だよね、うん、それにつながるのかもしれないですね、間接的に、うん、もういろいろがもうボボボボボボボ、それはすごいね、分かるな、それはね、あのみんなもね、あの薄々気づいてたのかもしれないけれど、うん、それはねみんなもね忘れないでほしいかな、うん、うん、ナナコさん自身が他のメンバーの卒業あるためにそう言ってた、あ、そうなんですね、なんだって、ナナコさんがこのようなことを、うん、あの他のメンバーの卒業発表があるたびに、あ、うん、いや私もそうだからね、いや思ってた私も、うん、なんかでもうまくひのみたいに言葉にできなかったから言ってなかったんだけど、めっちゃ説明口調でごめん、うん、ごめんなさいね、いやみんなは多分ねこういうのは嬉しいと思いますよ、一緒に集まって、え、なんかさメンバーと集まると私、うん、なんか真面目な話とかおショールームでしないでなんかいつもふざけちゃうだからなんかこんなにちゃんと話せる機能ならでは、うん、あ、これ取るわ、玄米茶うめねえ、そう飲んでた、ちっちゃい、なんか今日さ、朝さ、なんだっけ、うん、トウモロコシ茶飲んでた、コーン茶飲んだ、あ、そう、コーン茶、トウモロコシのヒゲ茶、うん、そう、カイリちゃんも真面目な話できるとこみたいな、え、なんか私一人だったらまだできるんですけど、メンバーと一緒にいるとなんか、うん、なんだろう、なんだろう、うん、そう、こんなに落ち着いてメンバーといるとふざけちゃうんだ配信でね、配信ではね、でも、うん、あ、ふざけちゃうっていうか、なんだろう、真面目なんだろう、こんなに締まりがないというか自由になっちゃうんですけど、うん、ね、でも今日はすごい締まってます、うん、そう、ひなのおかげで、いや、うん、そうなんだよな、うん、暗い気持ちを少しでも和らげてくれてありがとう、そう思ってもらえたなら嬉しいけれど、分かんない、なんか私のスタンスとしてはできればそういうなんかちょっと、まあ今回に関しては別に悪いことじゃないじゃん、別に卒業発表って、まあただきっと秘宝ではあると思うので、みんなにとってなんかそういうことがあった時にできれば私はいつも通りを届けたくて、確かにね、だから基本的に、そう、ショールームもいつも通りやる、こう逆にそれを受けてなんか自分のメンタル的にもファンの方のメンタル的にもって言って配信をこうセーブするのか、うん、逆にみんなのメンタルも気遣って、うん、こうなんかこれからを安心していただくためにも盛り上げるのかっていう、悩むよね、うん、分かるよ、分かる、でも土初期は、うん、あの卒業発表やるとお通夜配信になっちゃう、え、分かる分かる分かる、それかもう配信やり今日は今日はみたいな感じ、でもこうもさ毎月続くとさファンの方も不安に、うん、なんで不安にというか寂しさがもうさ、うん、込み上げてきちゃってさ、うん、え、うちのひのちゃんはうちのかえりちゃんはってなっちゃうかもしれない、うん
とりあえず一旦ゲーム部入ったから大丈夫、そうそうそう、あのないから、そう向こうえそうだよ、ね、確かにとりあえず、ね、とりあえず向こうな何年ぐらいはないかな、いえ向こう1年はないよな、とりあえず何で向こうって何向こう、あ、期限、そう、あの向こうというあのでも絶対奈良子さんの前には卒業しない、そりゃそうだろ絶対にそれ、そんな無礼なことはないです急に8月末で卒業しようって言うのと一緒ですって分かる、奈良子さんのとも同時ともね、それはもう本当に、うん、皆さん安心して、ね、とりあえず今年中はないな、ひぬちゃんも多分 それはないよね、一旦ちょっと保険かけとこう、そうだね、一旦1年はちょっと何があるか分かんないから、一旦ちょっとじゃあ安心してもらって、そこで一旦、ね、9月までは何もないっていう、ねえ結構最近違う、奈々子さん、奈々子さんに合わせて9月で、その9月に何も意味ないですよ、あそうね、奈々子さん合わせて9月下旬まではそ そ うん、はい、だからまあ2ヶ月は安心してゲーム、でもゲームもさすごい心配です、なんかこれ昨日ね加入させていただいて、うん、あこれからじゃあ毎月奈々子さんとマリナさんとひのと楽しい配信をお届けできるって思ってたんですけど、うん、だってもうあと9月下旬ってことはできて2回できてもうちょうど2回ぐらいできて2回かな、8、9だね、そうだよ、なんかでもね奈々子さんちょっと匂ってたんですよ、匂うな卒業集卒業集、あ卒業の匂いってことね、うんうん、あのなんだろう、ちょっとそれ帰りの第6巻でしょ、あそう私の第6巻なんですけど、うん、そう勝手にまあ匂ってたんです、そうちなみにって言ってたの聞いてたから、そう今日、そう今日初めてひのに言ったんだよね、今日だっけ、あ昨日か今日ぐらいに言わなかったっけ、今日かな分かんない、なんか、うん、ご飯食べてる時に私今日奈々子さん卒業発表するんじゃないかなって言い出して急に、本当だよ、本当ご飯食べてる時に言い出したの、急にって私がこの後まあ NGT48 デーだし、うんうん、ちょっとあの日野の家で、うん、あの長めに配信しないかっていう風に誘ったら、いや私さって言いやがったの、そういう人、ういや嘘だよ、ないってだって、日野がねってないって言ったの、だって今月だってユナコ卒業発表したし、うんうん、だって7月24日にはツアーもあるから今するかなって言ってた、そう言ったじゃない、日野が言ってた、だからあのとりあえずは一旦ね公演終わりの配信にしようと思ったので、あの、うん、帰りがこっち向かってくる途中に、うん、まあでも今配信してるしなと思って、だからつけてたらね、そしたら引っ越しましたやってたの、大坪での際に、ああね、うん、そうなと思ったら、うん、そうさらっと本当に卒業発表されてたから、うん、帰り絶対奈々子さんに相談を受けてたとか教えてもらったとかじゃないの、うん、なんか本当に匂ってて、なんとなくでしょ、うん、なんか匂ってたのと、あとなんか今日そのおつぼねさんとサムカツの公演があることがなんか重なってもすごい、うん、すごい匂いになって、忙しいからね今まだまだまだ今忙しいし、奈々子さんもだってゲーム部からのだし、うん、なんでって言ってもすごい匂いになってて、あこれはもしかして来るのかもしれないと思って、念のためもう私も日のぐらいあんまり人に言ってないんですけど、日のぐらいに、うん、もしかしたらちょっとやるかもって、そうなのね、そう別に本人に聞いてたわけじゃないし、全然聞いてないです、ただなんとなく帰りの第6巻、本当にのやばいよね、第6巻って待ってそう、ただの第6巻です、そうね、うん、いや私は信じられなかった、うん、まさかびっくり、そうひのはまさかまさかと思ったけど、ちゃんとでもなんかひのがさ、うん、あのこうだからツアーもあるし、ゆなこも今月卒業発表したから、うん、ないんじゃないみたいな、それはもう自然状態じゃん、そうそう説得させ、うまいうまいだから私もちょっと一旦そこで納得したんですけど、うん、なんかそうだったわ、でもだったね、うん、まあまあなんか別にあんまり人の卒業発表をさ予想するのはあんまり良くないことだとは思う、本当に良くないよいやなんかさ全然喜ばしいことでもない、その私たちの場合はそのあのなんていうの世間話としてさ、うん、なんていうのかな、いやと思うんだよね、いやまさかっていう話で、うん、実際そうだったから今言ってるけど、うん、なんだろうね、それでね、じゃあ次ね卒業するのはねきっと私は誰々だと思うってツイッターに投稿すんのはマジで、うん、あの嫌悪感しかないからやめといた方がいいぞ、まあ、もちろんもちろんやめといた、あなたに言ってるんじゃないわ、私ももちろんだけど、あなたに言ってるわけじゃない、それはねダメ、そうダメだよ、それ見た時にね、あやめろって言ってんのかなこの人ってなるから、ガチでなるから、本当にマジでやめた方がいい、本当に私たちの心はもう本当にもうすごい繊細ナイーブなの、ガラス、そうそうそう繊細なの、
なんていうかもう本当になんかやばい期待、なんだろう、うん、何なんだろう、なんて言っていいか分かんないけど、そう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 、なんかこうもうこうツンって言ったらもうバンって、そう、いやよく聞く、よく見るし、よく聞くとかよく見るからさ、うん、そう、次の卒業発表は誰々なんじゃないかなと思ってみたいな、でそれで不安、なんか推しメンの卒業発表が不安とかだったらまだいいんだけど、うんうん、いや卒業、次の卒業予想みたいな、次の卒業予想誰々誰々みたいな、えぇー予想すな、やめて怖い、まあ、思ったとしても、そう、それを言う、あの、なんだろう、大多数の方の目に留まるところに発信しなきゃ、そう、ね、なんかね、世間話でね、家族にさ、それで言うんだったら別にいいと思う、いいかって言われたらちょっと分かんないけど、まあ、どうかだったらまだあれだけどね、確かに、ちょっとメンバーの目に触れるところでね、言うのやめてほしいね、確かにね、それはお願い、繊細なんだよね、私たちは、うん、うん、ね、うん、本当に本当にも、うん、30日ってらひななのにな、うん、目がねすぎる私が、ごめんなさいね、ちょっと結構目悪い、目悪い、あら、私これメガネしててもちょっと見えない、そう、なんか目悪くなっちゃった、大変だわそれは、うん、大変だ、なんか私は逆にすごい目良くて、あ、そうなの、うん、1なの、え、そう、ええやん、そう、何なんだろう目の良さ、視力って、遺伝かなと思ったんですけど、家族漏れなくみんな悪くて、みんなコンタクトも、私以外、母と私以外、妹とかはもう本当にコンタクトで、お父さんもコンタクトなの、へえ、なんでなのかな、なるほど、私はもう目弱い、弱い、うん、うん、ね、ちょっと普通にツアーのリハもね、まああって、今日はなかったけど、そう、あの、溜まってるというか、うん、やるべき仕事が多すぎてやばいですよね、わかる、かえりさん、ちょっと、まあじゃあね、卒業の話もね、まあ、全然まだできるんだけど、はい、正直、はい、その概念としての卒業についてね、はい、全然話せるんだけど、はい、まあ、ちょっとね、いつまでもそんな暗い話というか、まあみんなにとってはね暗い話だと思うので、うん、し続けてもあれなんで、うん、ちょっともともと予定してた話をしようかなと思うんだけど、そうですね、ね、だ最近 ツアーリハでさ忙しかったじゃん、うん、てかまあ今も絶賛だ、忙しいんだけど、まあそうだね、絶賛なんだけどね、そんな中彼女は活弁をね、そう、活弁って何かっていうのを説明していただいてもよろしくて、はい、活弁とは、うん、なんだ、活動の活に、まあ、弁当の弁っていう感じなんですけれども、はい、こうなんか無声映画って言って、うん、音のない映像とか映画に、うん、こう弁士っていうこのなんか専門の話すプロが、うん、プロ話す人がこう音声を吹き込んで、うん、こう一つのこうお話に作り上げるっていうものでして、はい、うん、なんかでも昔はすごい弁士がなんかそういうね映像に語りかけてなんか一本の映画作るとか、うん、そういう人がいっぱいいたらしいんですけど、うん、今が本当に少なくなったそうで、うん、でもこれを広めたいっていう活動の一環でなんか私もこう呼んでいただいて、うんうん、で今回2作品チャレンジさせていただきました。なんだろう、音のない映像にこうなんだろうな、ナレーションをしたり、うん、その役何役も声を変えて吹き込んだりっていう、うん、なんていうのかな、あの無声映画ってそもそもどういうものかっていう話だと、まあよく言うのはチャップリン、白黒の本当にコマ写真のコマ撮りみたいな、そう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 、で本当に音がないの、そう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 、何にも、すごい分かりやすかったのがさ、うん、あのトムとジェリー、トムとジェリー、うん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 、みんな見たことあるかな、トムとジェリーって、あ、まあ、BGM 自体はあれど、うん、あれ声ないじゃない、そうだ、ね、基本的には喋らないね、そう、ああいうのを無声映画、まあああいう感じの無声映画、それになんかまあ喋って、うん、現場でね、もうその声をつけるみたいな、うん、そうそうそう、すごいよね、そう、それをまさかさせていただいて、うん、
なんか最初その話を何だっけな、うん、春先ぐらいにいただいて、はい、でもなんかそんなこと自分にできるのかと、なんか前回はすごいなんかめっちゃおまけみたいな簡単な感じではまあ何とかできたけども、なんか即興って言ってた、そう、うんうん、でもなんかこうちゃんと作品を2つなんてできるかなと思ってたんですけど、うん、なんかその時にマネージャーさんが誰かなんかメンバー呼んでいいよみたいな言われて、あ、そうなの？そう、うん、え、それで、うん、誰がいいかなって言ってずっとマネージャーさんと話してて、うん、なんかその時になんだろう、やっぱり活弁とかってこうハキハキと喋るやつだから、はいはい、なんか話がこう得意だったり、あとなんか恥ずかしがらずに、うん、なんだろうな、まあ、もし活弁やるっていうことになっても、はいはいはい、ちゃんと役に入り込めるメンバーがいいなって言った時に、うんうん、なんか私の中ではハルカ村のメンバーか、うん、ひのちゃんだったの、なんかハルカ村のメンバープラスヒノみたいな、なんかもう そこら辺かなみたいな、劇団のね、あ、そう実績があるからね、そう、一緒に劇団を毎月やってたしヒノはなんかその喋るのがトークが上手だから、多分活弁っていう初めてのものを見た時に、うん、あ、これはこう思いましたとかもちゃんとお話できるなと思って、ヒノとかがいいですみたいな風にお話をマネージャーさんとしていたら、ヒノになったって、ね、三村に、そう、でもあのちょっとフリートークを全然できんかったんだよね、正直。いや、でも全然、あのね、なんでかっていうとね、うん、あの普通にあのすごすぎて活弁が、うん、全然言葉出てこなくて、わかる、ほほ笑みの地方見た時私もそう、うん、本当になんか一客としてかもしれちゃったの今回、本当にそう、マジで気持ちわかる、ちょっと反省会なんですけど、うん、なんかそう今回はその、うん、カイリのね応援メンバーみたいな形で参加させていただいたから、だからすっごいねもう気楽な状態でさ、いやいやいや、なんかもう帰り頑張れみたいな感じ、うん、テンションでさ、うん、見に行っちゃったもんだからさ、いや、いいんだよ、そうそうそう、そうなんです、ひなちゃんが来て、だからね、ほんと一客として行ってあんまりうまいコメントできなかったけど、いやいやいや、マジでよかった、心強かった、うん、なんかさゲーム部もひなちゃんと一緒じゃん、はい、でなんかちょっとコロナ関係で中止になってしまったけど、なんかまたひなちゃんと何かするお仕事が昔あったんですよ、昔何かする予定だったみたいな、うん、はい、なんかよくわかんないけどひのちゃんと一緒になることが最近本当に多いなと思って、うん、なんか何事っていう、何事じゃないわよなんでやいいじゃん別に、嬉しいんだけどさ、うん、なんでだろう、なんかいいなって思って、ええやん、理由なくても別に、うん、嬉しい、私もなんでかわかんないしね、そうそう、わかんないの、なんか別にさ、うん、日の帰りとかでさファンの方に言われてるわけでもないし、ほんとそう言われてるわけでもないし、でもなんかわかんないけど日のちゃんと2人になることが本当に最近、 それこそもう活弁からゲーム部でも連日だったね、そうだよね、本当に多くて、そうすごいいいバランスなんじゃないかなってね、どうなんだろうね、ゲーム部の時ちょっと思ったかも、ほんとなんかさ、あ、いや、わかる、それは思った、ね、そうそう、で活弁の話、活弁の話をすると、うんうんうん、あ、でも自分の個人配信でも話したんだっけ、あ、話した話したかも、うんうんうん、いや本当にそのめちゃくちゃすごかったっていう話、ありがとう、だからもっとたくさんの他のそのメンバーのファンの方とか、うんうん、他のメンバー私以外のね、うんうん、そのでかいりの活弁まだ見てないよっていう人にもそのちゃんとその推し名補正がかかってない状態で見ても通用するレベルのやだいいものだったの。いやなんかさアイドルってさ、うん、その推し名だから、うん、こうなんかこう可愛くて微笑ましくて見られるみたいな、やっぱそういうレベルのものが、うん、なんだろう、なんていうのかな、アイドル、まあ、よくある話じゃない、うんうん、そうアイドルらしさっていう点でなんかそうじゃなくてちゃんと、ね、そのカイリーならではの面白さが あるからきっと NGT48 のファンの方なら楽しめるというか、その肩ならっていうだけでもなくて、うん、嬉しい、そう本当にいろんな方にさ、嬉しいな、ちゃんとこう楽しんで見てもらえる嬉しいなものだと思ったよね、だから嬉しいです、なんか私朝すんごい緊張しててリハーサル始まる前とか、うん、ガチガチだったんですけれども、リハーサルが終わって、うん、まあ、ちょっと楽になって、うん、あとひのちゃんがいることによってそれがさらに2割減されて、本当
でファンの方もなんだろう結構知ってる方とかいらっしゃったから そ,、ね、そこでまたほぐれて結構リラックスした状態でできたからこそ、うん、なんか、うん、失敗せずにできたかなって。よかったよかった、よかった、ひのが来てくれて、うん、いや全然、むしろこういうね、うん、新しいものを知る機会をくれた帰りにはね感謝ですよね。みんなもきっとそういう方多いだろうしね、帰りが帰りが今回そのお仕事がなかったら活弁というものをそもそも知らなかったって人も多分多いだろうし、確かにね、私もそうだし、お知るきっかけにはもしかしたらそうなってくれたのかもしれない。だからひののファンの方、うんうん、でひのちゃんを見たいからその今回イベント来たって人も多分いたと思うんだけど、うんうん、何人か多分でもね、そういうみんなもその活弁良かった。うそ、そう、え、ね、聞いて、なんかさ、うん、ひなのファンの方って、うん、なんだろう、ひなのさ歌でさすごいなんだろう、もうここハイクオリティを見てきたわけじゃないですか、うん、今まで、はあ、なんかこうどこかにおしめを見に行くってなった時さ、ね、うんうんうん、歌唱力とかの、うん、もういろんなとこでさ、カラーズもそうだったけど、うん、もうひなのハイクオリティの実力実績を見てきたから、うん、なんか私どうしよう大丈夫かなって思って、まあ、私のファンの方は多分前回もあったし、うん、か私がどういう人なのかはもしかしたら知ってるかもしれないけど、どうしよう、ひなのファンの方どう思われるんだろうって思ってうんうん、うん、で終わってからこうツイッターとか見たんですよ、ひな、うん、のファンらしき方なのかなって、はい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 、見たらすごいいいコメントをいっぱいしていただいてて、うんうん、そうそうそう、ツイッターとかでもね、こうやって褒めてくれるんだって、うん、そうそうそう、いや嬉しかった。ちゃんと、うん、ちゃんとね、こうなんだろう、私は今回本当にお化けみたいなもんだったから、全然その自分自身としてもね、うん、スタンスとしても、だからそうなんかこう結構なんだろう、これは個人的な話になるけど、うん、私のその歌の場合だと、その歌唱力決定戦とかに応援メンバーをね連れてくんだけどさ、いつも応援してもらう側で見守ってもらう側だったから、こういうその見守る側になったのが、あ、なんか確かに、ま、そうだね、あのまああんまりないからさ、経験として初みたい、だからねすごい、あ、こんな気持ちなんだろうなっていう、そうね、本当にね誇らしかったわ私。おお、だから自信持ってください。わかりました、ちょっとじゃあ自信を持っていこうと思います。うん、だからねみんなにねもっともっとね見てほしいんだよね私は。うれしい、嬉しいよね、なんかそう、あと、うん、そもそもね、あとその帰り関係なく普通に活弁面白いなって、ね、あの一番最後に大森弁士が長いやつやってたじゃない、うん、の 女王っていうね、うん、あれめちゃくちゃ面白い。私も普通に映画見てたよ、ね、わかる一緒に映画見てる感覚、映画見てたんだよねいや、メンバーと映画鑑賞会だった、そう、そう、あれマジでよかったよね。私もそれ思った、そうそうそう、なんかあれ、うん、あえてその NGT のファン層の方になんか刺さるんじゃないかなっていうストーリーを選んでくれたらしいの。あ、そうなんだ。ちょっとなんかアイドル、女優、芸能みたいな、確かにね、入るみたいな、そうそう、興味はあるかもしれない。そう、ね、こう純粋なこうラブロマンスとかファンタジーとか、あ、そう、そういうよりはみたいな、うん、確かに、なんかあれはそれもあって、うん、本当に入り込んじゃって、私も普通になんかもう、ね、え、うん、とかさ、喋りそうになってて楽しかった。うん、そうなの。あー、タコありがとう。そう、しかも2人とも最前列で、そう、最前ね、頑張って首上げて見てたよめちゃめちゃいい席で見せてもらって、次の日肩甲骨がさ、あの筋肉痛だった。肩甲骨、え、ここ肩甲骨、うん、私首、うん、そう、なんかその辺がさ、首根っこちょっと違う気がする、感じて知らないけど、そのところそうそうそうね、面白かったんだよね、そんなんか、そう、びっくりした、ね、うん、活弁ね、新しい世界の、ね、そうそうそう、呼んでもらえてやっぱ嬉しかったな私も、うん、なので今後もね、あ、なんか、あとそのアイアムジャム、あ、うにゅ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 うっていうなんか映画、うん、新作の無声映画をその司会を務められてる辻凪子さんと、はい、あ、が主演監督、そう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 、主演監督されてて、うん、え、大森さんもなんか活弁するんだよ ねされるっていうことで、新潟も回るらしいので、ぜひ
ていう風に、なんかそこでね、また私たちのお話いただけたのでね、その嬉しい、また、ね、見に行けたら、うん、見には行きたい、正直。え、わかる、うん、見たいよね、呼ばれなくても行くみたいな、なんか見たいなって、ほほえみのショー終わった時に、あ、なんかまた活弁見たいなって思っちゃった。普通に面白かった、うん、本当にあれは良かった ね、うん、映画か、そう、映画の方のもうストーリーにのめり込むし、うんうん、でもその活弁の良さとしてのアドリブみたいな、そう、ライブ感そうがあるからいいよ、ね、なんかあのほほえみの女王中にさ、うん、あの放送入ったじゃん、はい、館内放送みたいな、そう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 、なのが入ったんですけど、うん、それもなんかなんだろう、臨機応変に、そう、笑いに変えているのを見て、そうすごかったよ、ね、すごいなって思いました。ちょうど夜のタイミングでなんか主人公がこう部屋に忍び込んで、あわあわしてる時だったよね、あら、どうしよう、うん、こんな時間に声がするみたいな、ね、いやもうすごすぎと思って、だってテンパるじゃん普通、なんかもう、うん、どうしようどうしようみたいなとか、もこれからもそれをガン無視して進めるかなのに、うん、ちゃんとなんかその放送についても触れるし、そうエピソードを崩さない、ストーリーを崩さない、うん、崩さずに、そうすごいよね、わかる、そこなんか予想してたのかなって、うん、なんかもうそれも知ってたのかなって思うぐらいね、全然おかしくなかったね、ほんとすごい、うん、これはもうプロね、プロですよね、プロだった。そしてね、次の日はもうこれ連日だったんですよね、連日だね、次の日にはゲーム部、はい、で、あのさ、私たちがゲーム部知ったくだり話さない、いいよ、自分たちがゲーム部だって知ったくだり、うん、なんか私はレッスン場でリハーサルが終わって、うん、帰ろうと思ってたのですよ。そしたら菜々子さんが「へえ!」って叫んだんです、うん、どうしたんですかって言ったら「ねえ、かいりとひなちゃんゲーム部だって」そうなんだ、言われたのそうそう、で何か菜々子さんのリアクションを見るからに、うん、なんだろう、なんか LINE スケジュールを見て知ったみたいな感じだったんですよ、はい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 、だから、はい、あ、そっか、で、マリナさんも、おー、よろしくね、みたいな感じだったんです、はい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 、でも、なんか昨日さ、実は話し合って選んだんだよって言ってたじゃん、うん、だから、あの、なんだろう、うん、私たちをこう驚かせようと思って、多分そのエピソードは多分本番までに温めといてくれてたんだなってそこで思ったんですけど、あ、ね、私たちが選んだよっていうのは、そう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 、その日までっていう、そう、ちなみに私は、なんで知ったっけ、帰りから聞いた、私が LINE した、え、LINE だっけ、あ、そうだ、LINE だ、LINE した、そうだね、ね、ひのゲーム部、私たちゲーム部って知ってるって言われて、は?知らないんだけど、みたいな、しかもさ、それさ、うん、ここでさ、ひのと一緒にゲームする日じゃなかった、そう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 、あ、ちょうど先月なのかな、そう、そのゆな子とか先月の NGT で、そう、で、で、あの、来るって、うん、決まってたっていうか、その予定 で、 そ、 うで、そしたらここに多分来る途中なんで、来る途中に知ったんですよ、そう、そのそう、帰って日の地に行く時の、帰ろうとしてる時に、うん、菜々子さんのその悲鳴からので、悲鳴からのね、知って、うん、でも私もさ、なんだろう、こう正式にさ、マネージャーさんから、よし、あなたはゲーム部ですってさ、そう、なんか任命されたわけじゃなくて、そう、そうなのよ、驚きの LINE、ね、画面見てたから、菜々子、そう、私もだからそこからだったから、もう、うん、えみたいな、いや、嘘ついたのかと思ったもん、そうだよね、めっちゃ軽い感じの冗談、そう、なんだろう、え、ん、何がってそうだよね、で、そう、で、それで結局何も言われることなくスケジュールにしれっと追加されてて、そう、そう、そう、しれっと追加されてたんだよね、で、聞いて、それで私、うん、でも自分がこうはしゃいでゲーム部って思ってたけど、ゲーム部じゃなかったらどうしようと思って、うん、あの、なんかマネージャーさんにちょっと聞こうかなと思って薄く聞いたんですよ、なんかその前回の出演、前々回にも私出させてもらってて、はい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 、あ、すいません、2週間ぶりなんですけど私出ていいんですか、2週間ぶり、2ヶ月ぶり、あれ、うん、うん、あ、そう、2ヶ月ぶり、うんうんうん、もう1ヶ月しか間空いてないのにまた私が出させていただくんですか、ゲストかもしれないみたいなね、 そう、それでマネージャーさんから、うん、そういえば帰りはゲーム部なんでっていうの期待してたの私は、うん、それで期待して聞いたのね、それで自信を持とうって思ったのに、うん、マネージャーさんが、うん、あ、そうなんだよね、でもいいんじゃないみたいな、なんか嘘でしょって思って、なんかマネージャーさんもそうなんだよねみたいな、すごいなんか連日、うん、連日っていうかもう結構ね、スパン短かったよねみたいな言われたから、もう、うん、って
思って、私は期待してたあなたはゲーム部よみたいなのがなくて、本当に怪しい、これは雲行きが怪しいなと思って、で、あのショールームのこう予約の方にもなかなか入らなかったじゃん。そうだね、なかなか入らないし、もう何にもあのアイコンもさ、あゆ太郎さん、ななこさん、みんなさんも、ね、何にも変わんないから、ああもうなんか何だったんだろう、私たちのは何だろうって本当にあんとかなみたいな、そう本当にあんとかな状態だったんですけれども、うん、まあありましたっていう、はい、ね、そういうことです。そうなんですよね、だから、うん、まだよく分かってないというか、そうなの、任命式があったわけでもなく、うん、本当に、うん、むしろ奈々子さんとマリナさんの情報しか知らなくて、そうあのお二方に、そうなんですよね、だからね、まさかなんかね、ま、かちゃんと新入部員になるとは、ね、しかもこうちゃんと二人でお話し合いをしてくださって、何よりそれが嬉しかった、え、嬉しかったよね、めっちゃ嬉しかった本当に、そう、なんかこうね、こうなんか運営さんがなんとなく決めたとかじゃなくてさ、そうちゃんとなんか二人で話し合ってって言ってくださったのが、うん、本当に嬉しかったし、嬉しかった。でなんかさ、直前にさ、ショールームさんのさツイッターでさ、シルエットが出てたじゃない、はい、なんかそのシルエットが1個しかなかったし、1個しかなかった、ね、なんか髪型が、まあ、私でもなければ、まあ、日野でもないんじゃないかみたいな、うん、なんか形的に日野はもうレイナさんかと思ったし、え、私もシルエット見たら絶対さ、ちっちゃいし、うん、背丈も髪の毛もなんかもえあれみたいな、そう、我々ではないなみたいな、誰やねんだったけれども、まあでも、まあそう、本当にそう、無事にね、ちゃんとよかった。そうなのよ、うん。嬉しかったな。ね、え、逆にさ、なんだっけ、私たちだなって思ってくれてた人いたのかな。あ、でもなんかね、一応見る限りでは、うん、あ、名前は上がってたよ。おお。うん、私と。あ、ひのちゃん、ひのはね。え、帰る帰るも。そこそこリプとか引用リツイートとかでも。すごいすごいすごい。まあ、見かけた。なんかその帰るあれでしょ、うん。どっかで言ってたんでしょ。そう。どっかで言ってたの。マジでどこで言ってたの？え、でもね、私マネージャーさんに言ったんだよね。でもそのマネージャーさん辞めちゃったんだよね。だから多分通ってない。でもショールームとかで言ってたのかも。結構ショールームで言ってた。あ、なるほどね。いや、なんかこう知る人ぞ知るみたいな。いや、そう、私もそう、まあマネージャーさんというかそのスタッフさん、うちのそのフローラ関係のスタッフさんにたまに言ったりとか、私だから今まで部活がなくてみたいな、軽音部あるまでは本当になかったから、そうだからなんか入りたいみたいな話してたのと、ショールームでもそのスイッチをねゲットすることになったのは、そう、みんなにじゃここでちょっとショールームさんにアピールしとこうって言って、あ、そういうこともあったのね。そうなの、なんかいや普通に私がスイッチ欲しかったのもあったんだけど、あ、すごい、それは本当に、うん、でもなんかここでその三村いいストーリーのルームの皆さんはそのゲームに情熱がある人たちだっていう風にね、認識してもらえるかもと思って、それはとっても素敵なストーリーですね。そうで実際有言実行できたし、それはすごいすごい、まあマリナさんと奈々子さんが選んでいただけたりしても、そう、おつぼね公園でもね、言ったのよ、そのお悩み相談で。そうなのね、実はそうか、あの二人いらっしゃるもん。そう、実は私その軽音部、まあ軽音部もすごい最近できた部活だったから、そう、部活っぽくないし、しかもジブさんってだから、そのいや私実は所属してる部活がなくて、なんかちょっとちょうどいい部活ありますよねみたいな流れで、そのゲーム部どうですかねみたいな、あいつは卒業しちゃいますね、話もしてたから、まあちょっとそれが念願かなってでした。本当良かったよ。うん、ね、そう、全然ネタでもあったんだけど、うん、そう、大事だ、嬉しいね、分かったよ。そう、昨日の配信なんかショルームとかツイッターとかさ、うん、見てたら、うん、なんかいいバランスみたいな風に言ってもらって別になんかバランス取ろうって全然考えずにね、やってたんですけど、本人たちはね、そう、私たちは、うん、客観的にそう思ってもらえたら嬉しいなって、ね、奈々子さんとマリナさんもその選出理由としてはリアクション、そう、ガヤ担当、ガヤリアクション帰りね。そうなんです、ガヤ担当なので、なんかその前回ぐらいに私も出演させていただいて、そう、多分私の一つ前かな、多分、そうそうに出演させてもらう、今と一緒に出演したんだけど、その時にそのゲームが
なんか上手っていう風に思っていただけたみたいで、でそれで前太郎さん卒業しちゃってね、冷静にねプレイできる、スマート、うん、スマートな日野の、スマートな日野、スマートって私も書いてます、リアクションとスマートって書いてます、いいじゃないか、本当はでもちょっとスキルって書くのはちょっとそこそれまででもないなと思って、うん、まあそこはスマートくらい、スマートぐらいでみたいな。そういいじゃないか。いや帰りのあれガチなのがマジで面白くて面白い、え面白いよあなた、え私ほんとなんかもう昔からなんだよね、小学校とか保育園ぐらいの時から、うん、ゲームと一緒に体が動いちゃってキャーって言ってたもんね。なんか今ぷよぷよはあんまり動かなくなったんだけど、うん、前ぷよぷよの時もすっごい動いて、ソファーからぷよぷよで動くって何、そうソファーから毎回落ちてて、でももうなんか親にびっくりされてたんですけど、え自分がぷよぷよだと思ってるってこと、うん、それは多分そうだと思う、ぷよぷよになりきってて面白い。でもなんかゲームはそんなに私は上手じゃないんですけど、うん、楽しいんですよ、うん、そうめちゃくちゃ楽しんでるの、好きなんですよ、そうだからそれ見てくと楽しいよね、うん、うん、そうなのよね、私ももちろん楽しんでるんだけど、うん、なんかその結構集中してやるからめっちゃね、うん、すっごい、ね、険しい顔でね、うん、険しい写真見た後、あでも分かるよ、そうだよね分かるよ、ゲーム写真 撮られてたやつめっちゃ、うん、険しかった、見てみてさ本当にすごい険しいし猫背だしさ、ちょっと頑張って、あ分かる、そう猫背になるなって思った、猫背になっちゃう、こうやってなっちゃうから、そう画面に集中するとどうしても、そうなのよ、確かに姿勢よく、ちょっと次の目標姿勢8月は直そうと思ってる、うん、れなね、タコありがとう、ありがとう、ギフトありがとう、アバターはゲットできましたかねできましたか、アバターどうですか、そうね、まあ、そうゲーム部ね、そうな楽しいよね、めっちゃ楽しかったな、わかる、本当に楽しかった、うん、あれがなんか毎月あるって嬉しいよ ね、 幸せだよね、結構結構ガチで、うん、なんだろう、嬉しい、なんだろう、うん、いい、うん、いい部活に、まあ、いい部活、んいい仕事、いい楽しみな仕事が増えました、うん、増えました、そう楽しいし、なんかコメントとか見るとさ、ファンの方もなんか楽しんでくれてるし、うんうん、気楽に見れる、そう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 、無料で、うん、うん、全然だからね、そういや本当だよね、楽しいだけの仕事だよね、ガチで、そうなの、やっぱびっくりするぐらい、いやなんかなんだろう、なんだろう、なんかさ、いろんなお仕事の場合、うん、ライブとかも楽しいけど、うんうんうん、こう今までの苦労がさ、うんうんうん、あるじゃん、あの結構ゲームルームに関しては楽しい、わかる、楽しいだけっていうと違うかもしれないけどね、うん、説明とかさ、それは本当になんかもう、うん、あの自分で言うのもなんなんですけど、なんか人選にその理由が本当にあるんじゃないかなと思って、例えばこう日野、マリナさん、ナナコさん3人と私誰もさ全然喋んないタイプだったら、あ盛り上げなきゃみたいな、そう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 、なんか生まれて、それがまた何だろう、うん、なんだろう、プレッシャー的な、ね、そうそう、プレッシャーになったり、うん、こう何だろう、荷物なんてなんかなるかもしれないけれども、はいはいはい、なんか4人ともすごいなんかいい具合にさ、こう分かれてるし、うん、分担できてるから、もう素でいても全然大丈夫、楽しめるっていう状態だから、うん、うん、いいんじゃない、もともと喋るしね、そうそう、私も帰りもそうだし、もともと喋るし、帰りは感情的に思ったことを言うし、叫ぶから、そうなの、いいし、私は逆に言うとその、うん、なんだろう、理論的にというか、うん、説明とかさ、うん、説明してくれるからね、そう、いやここはこうするべきですとか、なんかどっちかというとボケとツッコミみたいな、そういうバランスの良さはね、ってあるね、思いました、言われながら、うん、そうだからね、だから楽しみで、そうそうそう、わかんない、ね、こうゲストがさ結構つきものじゃない、うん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 、そうだね、そうだね、だからね今後ゲストわかるでどう化学反応が起きるのか楽しみ、うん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 、まだねゲームルーム来たことないメンバーもいっぱいいるから、えそうなの、え全然いると思う、2期生はそんなに来てない、やばいやばい、ドラは多分全員あのあそうだね、のもの自体には参加してると思うけど、4人でドーンってあったの、そう2期生はね、夢と日野とくらいじゃないかな、えカイリーと一緒に来たのって誰だっけ、ミユ、そうだよね、多分他いないと思う、そうなんだ、じゃあ、うん、じゃあいっぱい
やば。そう、最多出演とか、な、最多ってか何、多い人数とかにも、うん、あ、でもコントローラー足りないのか。あの、まあ1期生の時とかは人狼ゲームとかやってたかな、うん、あ、そうじゃんね、うん、あ、待って、でもそういう風にさ人狼ゲームしてみたい。いや、わかる、絶対楽しいよ、ね、人狼ゲームって9人がベストなんだよ。あ、そうなの、うん、私たちさ、一時期さ、すごい人狼ゲームにハマってた時期あったじゃん。あったね、アマンガスとかね。そう、LINE とかで、LINE でやってた、夜ね、通話しながらね。わ、懐かしい。なんかヤヒが人狼だとか誰が人狼だとか違うとか、意外とゲーム部してんだよな、元々。え、そうなんだよね。なんかさ、NGT のさ、ニキドラさん、あ、先輩もだけどな、いや、そう、先輩も入れてやってた。ゲーム好きなんだよね、楽しいことが好きなんだよね、私たちははは、そりゃそう、みんなそう、楽しいことにより集まってくるタイプだから、うん、うん、人狼とかやりたいな、ね、アマンガスとか。うわ、やってた、人狼やってた。人狼懐かしいね、加藤さんが上手だったね、うん、そうそうそう、だから結構先輩とまだそんなにめちゃくちゃ仲がいいわけでもない頃、そのまだ距離感があった時ね、先輩と後輩の、うんうん、その時でもやってたね、人狼やってた、人狼はやってたねやってた、だって綾香里さんがまだいた頃だよ。そうだよ、そう、綾香里さんが卒業発表する直前の時とか、うん、めっちゃ前じゃない、その頃だもん、いたね、前みんないた頃ね、みんないましたそうだわ、うん、ヤヒとかも参加してくれる、そう、結構みんないたかも、チカナとかもいたし、ユメユナとかもたまにいたし、ね、マナもいたし、マナもいたっけ、うん、なんか面白いね、そう、面白いんだよね、そうそうそう、なんかこう、うん、はつくみさん、あ、今日はあやかりさん誕生日なの、おめでとうございます、おめでとうございます、そうなの、楽しかった、いや、やりたいな、それ人狼やりたい、うん、またやりたいね、そういう人狼、なんか今だとスイッチのゲームをいっぱいやってるんだけどさ、あれやりたい、アナログゲーム、うんうん、そのカードゲームとかさ、それやろう、うん、じゃあここに呼びましょうかみんなを、うん、これ私のね、カードゲームを、テストプレイなんてしない、あー、それね、わかる、それそう、普通に私ができるやつ、やろうよ、そういうのもゲーム、なんかスイッチとかだけではないもんね、そうそうそう、基本なんでもできるし、もうやろう、やりたいね、やろうよ、私たちそのゲームルーム以外でもさ、え、そう、思った、思ったよ、私だってスイッチあるし、うん、ここに来ればいいんだ、そうだよ、あ、ここにね、日のんちに、日のんちに日のんちに集合で、3期生のメンバーの子とかも来てほしいね、呼びたいよね、まだちょっとまだ会ってないんですけどそうそう、まだ深い、まだ会ってないんですけど、深い交流会はなんかないんですけれども、なよく分かってない、まだね、うん、みんなのことそうけど、でもね、そういうので仲良くなれたらいいなって、そう、あ、トランプね、持ってないな、私多分トランプやりたいね、みんなね、いや、やりたい、トランプやりたい、そうね、うん、うん、ね、いやー、そう、ゲーム部だからこれからね、ね、よろしくお願いします。あ、ちょっとカイリンだけ見せるわ、昨日ね、ちょっとやりたいゲーム見つけたの、おー、多分楽しいと思う、いいね、これ積極的に活動できる、こういう、うんうん、まあ、ボードゲームのデジタル版で、うんうんうん、スイッチなんだけど、うんうん、こう時間内に、うん、こう生活して、うん、なんか一番のなんか符号を決めるみたいな、人生シミュレーションゲーム、楽しそう、ちょっとそう楽しそうなのね、実況で見て、あ、これやりたい、いいね、え、それはゲームルームで、そう、あ、ゲームルームで、やろうやろう、多分できると思うんだよね、インディーズだと思うし、これ、うん、そう、やろう、これやりたい、いいね、いや、なんかさ、こういうさ、積極的にこれやりたいとかさ、意見できるの、そう、いや、ほんと私イヤープレイ、あの、何、見てるだけ、うんうん、ゲーム実況とか見てるだけ勢だったから、いいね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 、うん、だから今度どんどんやってこう、推薦してみるけど、でも奈々子さんがやりたいものが、うん、やりたいな、そうだ、奈々子さん、ね、
と2回だよね。せっかく一緒だったから。桃鉄はちなみにあるよ、日の色持ってる。そうなの。うん、え、でもショールームでやるにはちょっと絵がここね、無音だとね、無音だし無画面だしちょっと分かりづらいから、プライベートで遊ぼう。そうだね、桃鉄は。確かに。それかなんかもういつかここでも許可取れるといいんじゃないねえ、ゲーム日村ルームで許可ほんとねみたいな。そう、まあ会社によってはちょっと厳しいかもしれないけど、一生配信しちゃうよね。できるね、うん、私たちできるね。閉めちゃうよ。ずっとテレビついてるなこれ。ええー、ずっとテレビついてるこれ。ええー、うん、ちょっと待って。それ、お疲れ様です。お疲れ様です。お疲れ様です。でも私ホールガイズやりたい。ホールガイズあるよ、うん、やりたい。あの、なんだっけ、うん、妹がやってたり、あとまあ YouTube とかでやってるの見たことあるんだけど、自分やったことなくて。よいしょ。無料版もちょっとあるみたいな。そう、これ無料版、てか無料になったの。あ、そうなんだ。そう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 。え、いいね。そうだ、だからやりたい。二人プレイができないから。うん。てかスイッチ持ってるんでなくて。持ってる。あのね。持ってるでしょ。でも見つけてるスイッチはあのね、ライトの方なんで。ライトでできる。ライトは今はちゃんと持ってる。あ、本当。ライトもできるよ。いで。よいしょ。モンハンも面白いって。モンハンね、パパが好きだな。あ、お父さんもゲームやってる。うん、パパ意外とバイオハザードとかも好き。え、ねえ、バイオハザードやりたいよねって言ってたの。やりたい、うん、ホラーゲーム、ホラーゲーやりたいよね。得意、え、なんかね、得意とかではない。そっか。あれ、なんか一緒にやったことはないっけ。ゲームセンターでない、なんか、え、いや、それ会議だっけ。あれ、誰だ、誰だっけ、誰だっけ、誰だっけ。いや、私記憶あるぞ。誰かと一緒に、私も誰かと一緒にホラーゲームした。誰かと一緒にゲーセンのホラーゲームしたけど、それ帰りだっけ。いや、ヒノだっけ。あれ、いや、私もやったんだよね。それ誰か、誰がいた時だっけ。誰が来た時、誰、誰が来た時、誰だっけ、誰だっけ、帰りだっけ。でも、帰りじゃなかった気がするんだよね。え、私もなんか夢ゆなとかいた時、みゆいた、いたかな。あ、ちょっと待って、ちょっと待って、ちょっと記憶を呼び起こさせて。え、誰だ、誰だ、あれ、でも帰りだっけ、なんか上手かった気がするんだよね、一緒にやったの。誰、あれ、ちょっと記憶ないな。でも、最近やりました。あ、最近、うん、ここ半年ぐらい。本当に、うん、誰かとした。あ、じゃあ違う、分かった、ヒノじゃなくてあれだ、マナだ。何やねん、うん、じゃあ誰だったんだろう、一緒にやったのって。夢かな。いや、夢じゃない気がするんだよな。じゃあ誰、やろうとしたことはあったくない。分かんない、覚えてない。あ、違うよ、でも一緒にさ、うん、一緒に、え、一緒にゲームセンター行ったことあるよ。一緒にゲームセンター行ったことあるよ。ダンスラッシュやったね。ダンスやった、ダンスラッシュみたいな。そう、やって、ダンスやったわ。で、なんで私たちはコンサートの、なんかコンサートの次の次の日とかに行ったんだよ、確か。あの、マッサージからの、そう、あ、マッサージ行けなかったんだよ。あ、あ、行けなかった日か。そう、配信、コンサートやって配信やって、その次の日マッサージ行こうと思ったら、マッサージ結局行けなくて。なんで、や、どう、なんでやってなかったの。だから予約がちゃんと取れてなかったので、それで最終的にどうしたかっていうと、ゲームセンターに行って遊んだっていう。そうだ、謎すぎない、それ。それだ、ご飯食べ、ご飯食べて行こうとしたんだけど、まだまだやってなくて。あ、それも確か、まあ、時間つぶそうみたいな、確かそんな感じだった気がするけど。いや、懐かしい、あった、ね、若いね。ああ、そうだったわ、フレッシュ、うん、うん、そうそう、火を見ると一緒にマッサージ屋さん行きたくなる。面白い。そう、でもね、カイリとヒノのね、組み合わせが最近多いのはね、なんか独特のね、うん、こう雰囲気があるからだと思う。ここの
その組み合わせの。ああね。そう。なんか帰りも日野に冷たいし、日野も帰りに冷たいから。ねえ、私冷たくしてるつもり本当にないんだけどね。え、でもみんな言ってるよ、冷たいっていうか。あの泊まりなんか注意されるそれメンバーに、ちょっとそれヒノに言わない方がいいよみたいな。ええ、んそれヒノのことバカにしてる。あ、そうだそうだそうだ、なんか私はヒノのことを愛おしいと思って、ヒノかわいい、あーはーとか言うの。そしたらカオとかがね、それヒノをバカにしてるでしょって言う。いやいやいや、そうバカにしてるって思うことがダメなのに私は愛おしくて、なんだろう、なんか妹みたいに見える時があるんですよ、はい、今こうしっかりしてる時は全然見え、あの全然違うんですけれども、うんうん、たまにそういう一面が見えた時に私はこう、うん、微笑んでたりする。マナとよく愛おしいって使うよね。そう、愛おしいって、愛おしいって言われて、それがね、バカにしてる、バカにしてるっていうか、そのね、バカにしてるあのねタイミングなんですよ、それが。ああ、そう、みんなはそのタイミングとか、そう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 、あ、そうなのかもしれない。で、あのかといってそれで私が別にやられっぱなしなわけではなくて、うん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 、そう、なんかなんだろう、なんつったらいいかな、なんかすごい。うん、なんだろうね、難しいな、なんか喧嘩し合ってるわけでもないしね、してない、それはだってさ、あの絶対私ヒノと喧嘩しないもん。そう、よくね、絶対しない。そう、自分サンドイッチでいるときに、うんうん、あのなんか普通に話してるときに、うんうん、あのね、ちょっとそこ喧嘩しないでってよく言われるの、ヒノと青とかヒノと夢とかヒノとユナコみたいなときにサーヤが、うんうん、ちょっとそこ喧嘩しないでみたいな、うんうん、そうじゃないじゃん、うん、全然全然全然、なんかなんだろうね、なんだろう、難しいな、言葉にしづらいな。そう、難しいの。うーん、でも分かるでしょ、なんか、うん、そのここ帰りと日のならではの、ならではの、そう、なんか空気感、うん、そう、なんか帰りなんだろうな、まあでも、なんだろう、まあでもそうなのかも、なんか姉妹みたいなもんなのかもしれない、うん、そのあの妹みたいに扱うお姉ちゃんと、お姉ちゃんのことお姉ちゃんだと思ってない妹みたいな多分そうだよ、そういう感じだね、うん、全然なんか言葉がきつくなるとかじゃないんです。そうなのよ、そう、全然、うん、なんか小バカにしてんのかなみたいな、傷つくとかじゃないの。ただ、いや、旗から見るともしかしたらなんか、そう、うん、あのね、いや、なんつったいかな、難しい、いや、フォローしてあげたいけど、難しい、あの何にも傷つかないですよね。私も傷ついてない。そうどこで今のって、カイリが私に対してなんか変なこと言うことに対して言ったのじゃなくて、あ、そうだね、お互い何も、お互いね、そう、うん、そうなのよ。中入りでも なんか冷たくあしらうこともあるし、言われる日の、なんか日のって帰りの、え、わかる、言われるよね。逆に帰りは、うん、そのなんかそれ日ののことばかりしてる。そうそうそう愛おしいって言ってるだけなの。愛おしいってなんで、他に言われたことないんだよっていう、あ、うん、そう、そうっていうやり取りが多い。え、ちなみにないの、愛おしいって言われることなかなかないよ私。え、なんかさ、私がね、愛おしいっていうか可愛いというか、うん、そう思ったの一つはなんか、うんうん、レッスンの時にご飯出たら、なんか最近ニキドラさんずっと円になって食べてるじゃん。うん、そうだね。なんかその時に、うん、なんかみんなもう疲れたって感じだから、うん、こう、まあ、お姉さん座りとかさ、体育座りとかしてる時、ね、日の背筋伸ばして正座してるの。それが楽なのでさ、なんかさ、こうみんなもうはーってなってる絵の中で日のだけこんなことしてるから、もうそれがなんかもう正座が楽なんです。あ、愛おしいっていうか、なんか、あ、もうそういうの、そういう個性好きって思って。正座が楽なんですよ。そういうの好きなんですね、私。こう流されないというか、ね、自分のスタイルを持っているというか。そう、でも最近のツアーリハではね、みんな一列になって食べるの、うん、そうそうそう、ちょっと対面が今怖いから壁に、そうだからみんな壁に背中つけてね、一列になって食べてんだよね。そう、顔、そう、その最近ね、そう、対面じゃなくてこう横に並んで、寂しいだからそれでも私は正座だよ多分、うん、しかもなんかね、一時期靴脱いで正座してたの。はいはいはい、なんか私それなんかもう愛おしすぎて写真撮っちゃって、え、残ってる、いつの間に。そう、本当に愛おしい、いつの間にそんなことしてたの。いや、愛おしいよ、それが。
そういうところ、いい子のところ、いい子かな、うん、見てて微笑まし、そうかな、そうわかんないな、なんかでも結構私はバラバラ者というかいじられキャラではあるのは自覚してる、私もさすがにもうえはい自覚してる、そう自覚してって、うん、でも帰りもいじられキャラじゃん、うん、それは自分で自覚ある、あ、まあ、だよね、え、まあ、帰りって いじられキャラだよね、うん、え、でもなん人によるかな、人によるかんない、なんか大人面とかには確かに、うん、まあ、言われることあるけど、うん、もうちっちゃいもんとかから全然いじられない、それ気づいてないだけだよ、それそうなんだじゃあもうあの気づいてないんだけどそれは気づいてないんだわ、うん、気づいてないだけだよ多分それ、てかあとそんなに一緒に表に出る機会ないんじゃない、ああ確かに確かに、もう本当にプライベートでレッスンとか、そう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 だ、うん、ちょっと帰りって言われることはあるでしょ、いっぱい、え、聞いてない、嘘聞いてない、え、あるかな、すごい、え、そう全然覚えてない、うん、え、まあ、いじられるというか、なんかその笑われるというか、うん、笑わせてくれるかな、うん、どっちかというと、みんな突っ込んでくれる、まあ、そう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 、うん、そう確かに、帰りちゃん見るとかが、うん、そうだから、そうちょっと違ったいじられキャラなのかもしれないけど、わかんない、似たもの同士だけど、うんうん、まあなんかちょっと血色が違うというか、うんうん、そうかもしれない、デコボコいじられキャラ、そうなのか、デコボコいじられキャラーズってキャラーズなんかすごい名前キャラーズ、キャラの複製系ってなんつうんだっけな、キャラキャラクター、でもキャラクターズだもんね、うん、キャラクターズか、そうなんですよね、うん、でも まあ、まさかヒノがこんなに面白い子になるなんてねそういうとこだよ、ね、そういうとこだよ、これがどっち、これどっち、それがこれがバカにしてるんだよ自覚ないから、いやバカにしてると私は思わないんだけど、そういうとこだ、いやこんな、いや噛んじゃった、ヒノがこんなにいや面白いな、でこれだよね、最初のさ、こうドラフトの合宿とかはさ、うん、なんだろう、そこまでさどういう人か分かんなかったっけ、そうだね、でもなんかとりあえずいい子なのは分かったもん、うん、まあいい子ですかね、熱くていい子なのはねもういい子は分かったんだけどもちょっとそれ以上になんだろう、こんなに面白いなんて分かんなかったから、うん、当時はそうそうって言えば分かるんだけどね、確かいろいろはしょってめっちゃはしょってたまさかひのちゃんがこんなに面白くなるなんて、わかる、誰だって、親親かな、わかんない、そう、そう、それあの逆説的に言ったら元々面白くないそうだね、そう、印象そう、でも元々は分からなかったっていうことだ、そうそう、それが面白いんだから変えないでね、ひのちゃんのその面白さはね、それが未知数だった、それはね、そう、でも私別に元々面白い、面白くはないよ、そうなの、うん、あの友達によく言われた、ヒノって本当面白くないよねって、え、違う違う、昨日の置けない友達ね、その、うん、ちゃんと、あ、そう、それはもちろん、それはもちろん、え、そうなんだ、そう、それもいじられ、まあその一つで、うん、そう言われて、うんうん、どうしたらいいかなって言ったら、ヒノは話すのがあの一定のトーンなんだよって、そう、例えばなんかそのこの前、ご飯を食べたらそこのご飯がめちゃくちゃ美味しかったんですよっていう話があった時に、うんうん、私は普通にこの前食べたここの何々が美味しかったんですよねって言うけど、うんうん、それもっと面白くするには、いや聞いてくださいよ、この前、うん、あそこで食べたご飯がもうめっちゃ美味しくてっていう風に言えばね、確かに、まあ多少面白いじゃん同じ内容でも、ね、でも私それをやらないから、うん、確かに一定の気がする、うん、分かるかも、今もそう、基本一定なのかも、そう、でも聞いてください、うん、私はそれを逆に取ったんです、うんうんうん、もうそれできないから、うん、できないというか疲れちゃうから、まあね、わざとね、うんうん、こう盛り上げるのは、だからその言葉のあやの面白さというか、うんうん、あー、それは感じる、狙い通り、そう、うん、シュールな面白さを私は目指して、最近、最近というかその
ここ数年はね面白さ目指してって、そう面白さ目指して、うん、ここ数年は、うんうんうん、もう意識してないけど喋、うん、ってる。いやその通りになってると思う、うん、そうひなの面白さはそう、ね、うん、テンション的なものじゃなくてその節々会話の節々の言葉の中にあるものなんです、うん、そうなんですね。昨日ゲーム、あ、噛みすぎた、昨日のゲーム部でもね、ところどころそれは言ってると思う、うん、なんか、なんだろう、なんだっけな、なんか、わかんないな、なんか、その、右、左っていう奈々子さんのくだりがあったときに、なんか、その、介護されてるみたいとかさ、うん、なんか、そういうとことかかな、なんか、その、帰りとは違うじゃん、帰りのその面白さとはまた違う面白さだと思うんだよね、自分の自己分析だけど、そう、ひなにしかそれはできない、そうとか、そう、うん、愛なんでも、でもそれは評価されてたけど、え、私は逆に、うん、あの多分抑揚っていうか、うんうん、うるさいの、そう、ね、で今日ね本当にうるさいなと思ったのが、はい、あのひなの家に向かおうと思って、はい、ああツイートしてたやつ、あ玄関開けたんですよ、うん、そしたら目の前をこうセミがブーンってしててびっくりしてもうわーって言ったんですよそしたらセミがポトンって落ちたんですよ、ボリューム下げて、あごめんなさいごめんなさい、今もぶれつけちゃったんですけど、こうやってた、え私別にセミに触れてないんですよ、うん、セミをこうやったとかドアに当たったとかじゃなくて、うん、もキャーって言っただけでセミが気絶してポトンって落ちてって、うん、でもう怖くなって私もうママ見てセミ見てきてって言ってお母さんに見てもらったら、あセミは生きてるけど飼いの声で気絶しちゃったみたいママに冷静にそう言われてもうやっぱり私はもう本当に本当にやばいなと思って、おもろいな、そんなことないもんだって普通の人生であっても私もびっくりした、でもなんかもうセミが一番びっくりした、そうそうセミが多分一番被害者だと思うんだけど本当にびっくりしちゃった私、いやわかる、私の声で気絶するのね、うん、あのそう怪異のね面白さっていうのはそういうとこよこれが面白い、いや面白いんだよ、あ本当に、うん、よかったよかった、人と違う、うん、そうとこあるよね、そうね、そうね、セミびっくり、わかる、からよくそのメンバーに言われるのは、うん、なんか今までに出会ったことない性格の人たちって言われない、私たち、私もたまに言われるかも、帰りもそうだし、日野も言われる、日野みたいな人確かにいなかったな、そう、すごい、ね、先輩にも言われるの最近、そう、日野ちゃんって今までに なんか会ったことないタイプの人だね、うんうん、確かにそう、そうなの、 NGT 個性的だけどなんかその中でも個性なのかわかんない、なんか多分私その今まで出会ったことない度を多分みんなには見せられてないと思う、多分、あファンの方、そうまだ見てないんか、あのなんだろう、そのメンバーだからこそ見れるというか、なんだろう、感覚的には、例えばなんだろうな、私だったらどういうとこがさ、うん、三村ひのってどういう性格だと思う、他己紹介、むちゃぶり、なんかいや何人も色に染まってなくて、なんか帰り適役じゃないな、これなんだろう、ヒロはどういう人かって、うん、でもなんか一見、本当に一見ね、一見普通に真面目な人に見える、わかります、それは私も それ、なんだろう、それだけと言ってしまったらダメなんですけど、ただもう本当に真面目のいい子に見える、うん、それで終わっちゃいがちなの、はい、よく言われます、終わっちゃいがちなんです、はい、でももっとよく見ると、うん、もっと変な子だったことがなんかなんか、そなんかその真面目でいい子だけで終わらないよっていう、はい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 、そこだけで終わらずに、うん、なんだろうな、もっとこう知りたくなるっていうか、はい、あ今度こういうのってひなだったらどう思うんだろうなとか私ちょっとよく考えちゃう、へえ、最近めっちゃ好きじゃんひなのこと、うんうん好きというか、まあ、好きというかなんだろう、はいはい、そう、昨日の考えのとかを聞きたくなる、うん、多分人とは違う観点とかで見れるから、ああそうだね、客観的に物事をね、うん、そうなの、見たりするかもしれないね、大人っぽいし、まあ、でもなんか大人っぽいけどはっちゃけるとこは全然めちゃめちゃはっちゃけるし、うん、そうだね、そう、それはそうだね、みたいな、まあうん、変人は昔から言われてきた、うん、真面目だけど変人、そうなの、
ね、なんか難しいよね。で真面目と変人をあんま両立してる人いないからさ。確かに多分変人は変人だけで終わるし、真面目は真面目だけで終わるから、うん、そうかもしれない。ああやってね両立してるの。 そしてそれをギャップと言われることもないんだよね。うん、うんうん、そうなんかね、ギャップとは違う。なんだ、違うよね、ギャップじゃないんよね。そう真面目と変人は両立してるよね。そう両立されてるからギャップじゃないんだよね。うん、面白いな。そう、あそれは面白いね。別にギャップではない。なんかね、キュンってするとかじゃなくて、うん、それギャップ萌えじゃない。そうギャップ違う違う違う別に違う、あ萌えじゃなくてオンリーギャップって言わないから何でも、なんでだろう、なんでもそれがまた一つのミノラヒムと思って、そうね、なんだろう、あよいしょ、そう真面目で変人、ね、キャッチフレーズ、キャッチコピーだわ私の。いいね、真面目で変人、うん、いいことだね。そういいんだよ。でも帰りを説明させていただくと、 ありがとうございます。なんだろうな、じゃあ同じような感じで言うと、パッと見、うん、すごく底抜けに明るい、うん、キャラクターのキャラクターっていうか底抜けに明るいアイドルって思われがちだと思うんだけど、帰りの真髄はそこじゃなくて、うん、その底抜けに明るいんじゃなくて、帰り自身は意外とネガティブなんですよね。そう なんだけどあんまりそこをなんだろうな、こう そこが目立つわけでもなく、うん、別に性格がめちゃくちゃ明るいわけじゃないんだけど、うん、本当に彼女を、うん、なんだろう、言葉で表すとするなら、するのならば天然箱入り娘何それ天然な箱入り娘だと思わないかい自分で、うん、思わないよ。嘘それは自分、え、なんかでも自分、私分かんないんだよね、自分がこうちょっとどういう性格なのかとかって。天然は分かる？え、思わないかも。え、まあ、じゃあ箱入り娘って言い方はちょっとあれかもしれないけど、ちょっと世間知らずみたいな。あ、まあちょっとなんか違うなっていうのは、まあまあ節々になんですよ、彼女は節々ぐらいですか。こうちょっと世間と多少をずれてるうんうん、うん、ただ世間とずれてるのが悪い方向にいかないの、うん、なんかこの世にないその優しさとか明るさをこう、なんだろう、配ってくれるみたいな。なんか例えばなんだろうな、そのなんて言ったらいいかな、こうなんて言ったらいいかな、あのコンビニとかでさ、うん、ご飯買いましたっつって、でまあ なんかそのありがとうございますとか言うじゃない、うん、でまあまあ最近だとさ、そんなわざわざこうあのなんと軽くさ ありがとうございますぐらいなんだけど、帰りって ありがとうございますって言うのよ恥ずかしいんだけどそれ帰りちゃんと礼言うから、恥ずかしい。そういうとこよね。それがまあ天然、そうちょっとなんか別に悪くない、いい方を連れ方してるよね。嬉しい、うん、そうなの、無自覚だったから嬉しいわそれは。そうそうそう、うん、嬉しいわ、ね、似てるって分かる。なんかさ、ちなみに日の私のモノマネさ、なんか前やってたよね、ツイッター、うん、なんだ、ショールームでさんだっけな、うん、ツイッターで、そうなんかもう、うん、本当にびっくりして、下手くそすぎて違うよちぃやばくないこれ違う、うんうんしかできないんだよ。 あのうんうんね。あ、でもなんかそのうんうんは時と場合によるけど、まあ確かにたまにそのうんうんもするような時もあるかもしれないけど、似てるって、やった、似てるらしい。そう、ひのものまねって難しいんだよね、すごい。そう、逆にみんなでも確かに三村ひのしか知らないでしょ、知らないよね、初期からみんなそれしかできない、うん、その通り難しいの。そう、うん、そう、一定のトーンで喋ってるから私、そう、それも真似すると難しいから、そう日野の個性はそのなんか言葉のボキャブラリーの広さというか、あ、多分突っ込む速さとか、うん、そういう方の方が長けてる。ツッコミかな、でも、うん、ツッコミどっちかというとね、ツッコミっていうか、なんだろう、あのね、言葉が出てくる。コンビ組む、いやコンビは振られた今、あれ私勝手に振られたな、コンビじゃん、コンビ
がないんだよ。そう、いや、いや、わかんないけど、なんかさ、うん、わかる。私ちなみにコンビないんだ。本当に？いや、私も夢ゆなみたいなやつでしょ。そう、え、なんもない？公式的にはないよ。公式じゃなく呼ばれてるみたいな。あ、ファンの方に呼ばれてる。あの、マナとカイでまかないって呼ばれてるけど。何それ。そう、初めて聞いた。 やっぱり知らないんだ。あ、ちょっと待って、すごいすごい。じゃあ私のルームだけなのかもしれない。まかないって言われてる。え、ミムラルーム知らないよね。マナとカイがまかないって言われてるの知らないよね。あら、え、どういうこと。ま、ま、か、ないってこと。そう、ま、か、ない、ない、そう。へー、そうなん。え、知ってんの。嘘、私知らない。なんで。あ、でも知らないって。あ、でも知らない人もいるか、うん。え、普通に知らないのが普通だと。え、あ、でも知らない人が結構多い。全然ツイッターとかで言ったことない。ただショールーム、なんかコラボ配信を、はいはいはい、よくしてて、その時になんかまかないショールームですって。そうそうそう、そのくらい。へー、うん、確かに。え、なんか前さ、ニャーニャーさん、ニャーニャーさんと有名なとこあったけどさ、うん、なんだろう、そこまでなんか公式的なものってもうない。青春とか、あれ公式なの？青春は公式じゃないか。こんな公式って一体何？なんだろう、ものがあるよね。認知度が高いっていう意味。あ、そう、認知度も高いし、なんだろう、こう NGT のツイッターで言われそうな。あ、言われてもその伝わるっていう点で言うとね。曽我部夢と対馬ゆな子がじゃなくて夢ゆなで撮影しましたみたいな、うん、確かに、そういうのが書かれそうみたいな。ニャニャさんは多分か、うん、書いてもらえるじゃないですか。まあ、そうだね、ななこさんとかだとナーピオとか、あーとかガチャピオとかとか。あ、そうそう、それは確かにもう公式に近い。 あとそうだな、まあ、うーん、西扇とか。まあね、あ、そうそうそう、西扇はね、そういうことで、そういう公式感がある。そうだね、アブコナとか。あ、そう、アブコナとか、確かに、まあ、門継ぐとか。あー、それもある。そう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 。いや、なんだろうな、むずいな。そういうのですね。そうね、うん、それは私も属してない。うん、でもなんかさ、うん、そのでもあるやん、一応まかないがでさ、な、他のだと私がパッと思いついたのだと、その対馬しもとかさ。ああ、ゆ、なんか、みゆみゆなことか。ああ、うんうん、あるあるある。あと何だろうな、まあ、マナユカホとか。マナユ、あ、ギャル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 ズとかね。ギャルズ、ギャルズとか、ね、あ、何だろうな、まあ、ちっちゃいもんクラブ、ちいはる、ちいはるね、ちいはる、ちかなとはる、うん、そうそう、とか、あと、なんだっけ、ゆうぴー、やひとゆうってゆうぴーだよね。あ、違う違う、アップって書いて、確かゆうぴーだった気がするんだよね。や、ヤヒのさん、ピーちゃんとユーでアップ、あ、そういうこと？ユーピー、ユーピーだよね、呼び出か。そうなの？可愛い。知らないって。でしょ？可愛いのユーピー。そう。私はね、そのなんかちょっとしたこう自分たち発信のものも一切なくて、お、本当にないのよ。そういうのも非公式もないってこと？非公式もないし、ファンの方に浸透されてるものも何もなくて。なんだって？そうなの、本当にないの。帰りもなんか足あるし、多分ドラの誰かと。あ、対馬帰りとか。ああ、対馬海流？対馬海流。あれ？対馬海流って名前かなかったっけ？あ、ユー、ユー、ユープラスして対馬海流。あ、そ、何の時だっけ？何の時？いや、本当に結構初期。あったね、初期。そうそう。そう、あったわ、そんなこと。そう。対馬海流とか。あ、村娘ね。ヤヒコとハル。ああ、うん。確かに楽曲やってるし。なんかそれこそカホとかとありそうだけど、結局名前はないんだよね。カホ、ヒノ、ヒノはマシミムが好き。マシミム可愛くない？可愛い。可愛いよね。でも、いや、あの、結局作ってないんですけど。マシミム可愛い。可愛いっしょ。てか、ミムラのミムってか、ミム可愛い。可愛いよね、ミムってね。わかる。ミム可愛い。ミム可愛いよね。うん、だからまあミムメモなのよね。ああ、そう。あ、3人ユニットなら、まあ、ミム。そう、3人ユニットだったらまあミムメモがあるんだけど。ジブさんとかさ、あるあるあるけど、複数のある、うん、2人はなくて、ミムメも、そうそうそう、ミムメもいいね、3人。あ、待って、ドラも3人になる。
少な。合併する？え？新生ドラムメモってこと？うん、なんか他の名前でも。他の名前でも他の名前でもはないな。ちょっと解明してもらって。でもね、うん、そうなんよね。あのあれだよ、プレイリストさんに出演することが発表されまして、うん、全員で。お。で、あの渡辺あかりちゃん、HKT の渡辺あかりちゃんがドラさんの候補者だった。ああ。みんな挙げてました。あ、見たツイッター。見た。そう。囲まれてるって、ね。囲まれてるやつね。かわいい。そう。かわいい。そう、収録日もね一緒だったんだよね。懐かしい。あかりちゃん。そう。HKT さんと一緒でした。うん。そう、なんか私さ、そのプレイリストさんのさ、ああ背景でさ集合写真撮ってたじゃん。 あれなんかさ一人だけピースしてた。え、そう、これだよ。写真見てびっくりして、私何してるんだと自分では理解してた。これってうん知らなくて、えでこうやってたじゃん、うん、で、え、一人だけなのかなと思って見たら、うん、カホが、うん、こうじゃなくてオッケーっぽい。それやばくない？なんか私はあ普通にカリちゃんピースしちゃってしたんだなって分かるけど、オッケーポーズってやばくない？そっちの方が私ね好きなんだけど、個人的にそっちをいじっていただきたい。やだよ、カホやがるよ。やばくないこれ。やばっ、え、いや、うん、ピースも大概だけど。そう、ピースも大概。でもさ、写真撮るよってやったらこうするじゃん。あ、で、カリちゃんじゃん、うん、もうなんか知らなかったんだ、話聞いてなかったんだ、耳悪かったんだな感じじゃん。カホはさ、オッケーこれだよ。え、なんかでもこれに見えたのかもしれないじゃん、自分で。自分でというか、その他のメンバーがやってんのが、え、何やってんだろう、これかなみたいな、みたいなかもしれないが、まだ話聞いてるから。それだったら本当に面白い。そう、カホは話聞いてるから、うん、いや、それは面白い。いや、私本当にどうしてダブルピースしてるのか分かんないです。ね、そう、危ない。みんなだから よかったね、一人だけじゃなくてね。よかった、カホがいてよかったなと思って。ギフトもありがとうございます、たくさん。いつだっけな、放送1週間後ぐらいかな。ね、いや私ね、スケジュールに入れてる。お、27日1時35分だから、26日の深夜ですね。なるほど、26日の深夜25時35分かな、多分。なるほど、違うかもしれん、ちょっと待って。いや、なんかでもそうっぽいです。25時35分からかはちょっと分かんない。うん、どこだっけな、どこだっけ。分かる。そのさ、プレイリストでギャルピしてなくてよかったなって。なんか私絶対やりかねないからさ。やりかねんな。あ、よかったなって。そういう、これでまだよかった。天才、ありがとうございます。ありがとう。来週ね、来週だね。え、今日ゲームする？え、どうしよっか。ちなみにもうね、もうすぐね、11時なんだよ。あれなんだって。そう、でメール書かなきゃ。え、そうだよ。え、あなたメールこれで書く。そうなの。どうする。うん、でもゲームする。なんか奈々子さんはショールームさっきやってたみたい、ちょっとだけ。どうだろう、今やってんのかな。メールってなんて、23時までだよ。そうだよね。毎日アイドルの成果すごい、オンライン。え、てかオンライン、え、何なになに、なんだい、なんだい、すごい。え、今あれやってるもんね。なんだっけ、しましたってなんだっけ、ショールーム。あ、 AKB さんが今ねやってるね。盛り上がってるところだもん。盛り上がってますね。どうしてる。あ、そう、日のこれでメールをかけるらしい。そう、日のはこの、じゃあもういつも配信しながらさ、うん、いじれるのすごいいいね。そう、私も端末別にしようかな。ありだよ、あり。新しく iPhone 買ったらそうしようかな。うん、ヒノは新しい iPhone にして、こっちをその SIM 入れて、うん、こっちは SIM なしの Wi-Fi つなげてやってる。ここでね、使える。そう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 、配信用。なんかその配信しながら、例えば Twitter とかさ、なんか便利だよね。反応見たりとかさ、わかんないこと調べたり。そう、まあ、でもね、配信中にメール書くのはあんまあの得意じゃなくて。まあそうだね、話せなくなるから。推奨はできない。そう、推奨はしてないっていう。でもまあこういう時には。そう、分かった。じゃあ私の配信は55分で、うん、締めようかしら。ちょっとメール書かない。私さ、今日さ
ずっと移動中見てたから分かるかもしれないけど爆睡してたじゃん、うん、お家に帰って爆睡してたの。あ、そうなの。ずっと寝てて、うん、遅れてないですか。何にも多分今日何をしてたか誰も分かんない正味ね、最近のメンバーみんな忙しいからメールなかなか送れてないよ、ね、本当にすみません。今日はまあ簡単に言うと日野とずっと一緒にいました。そうだね、ずっと一緒に、お昼だよね、あれ。お昼も一緒に食べてて、食べたね、ずっと一緒にいたんですけど、一緒でした。今日本当にずっと寝てて。いいよ、でも一旦メール送るっていうタイムにしてまた配信してもいいと思うよ、うん、ああ確かに、それでもいい。どうしようかな、うん、まあでも一旦55分でおやめしますね。おやめしますか。一旦私のメールを、そう、午後帰ってきて、でなんかもうあのキャリーバッグとかも解体する、解体のもできずに。あ、そうなんだ、寝ちゃって。ちなみにあの移動してる最中に覚えてる、うん、すっごい急にキャーって言って、誰が来るの、タイに私怖い、やだ。え、で話して、え、お茶落としたの覚えてる、で私が拾ったの覚えてる、覚えてないやばい私やっぱ記憶なくしちゃうんだよね。そう、私があの立ち上がって、うん、その帰りの隣を通ろうとしたら、うん、帰りが急にキャーって言ってでも私もノイキャン、イヤホンでノイキャンしてたからどんぐらいの大声か私も分かんないんだけど、でもキャーって音がノイキャン越しに聞こえてた。どういうこと、それはヒノが歩いてきたからキャーってこと。違う、多分寝ててなんかさ、よくあるじゃん、あのこう学校でさ寝てて急に体ビクってなるやつみたいな。あ、それが起こったことは覚えてないけど、多分それが起こってキャーっ て、キャーっつって荷物ボロボロって落として覚えてる、大丈夫かっつって、ヒノが拾ってくれたもん。お茶、そう、お茶で私ありがとうとか言った。ああ、やばい、やばい。でも私そっから帰ってきたら、うん、寝てた、寝てたわ、やっぱりから覚えてない、覚えてない。結構ちゃんと熟睡してたのか。あ、多分そうかもしれない、うん、何にも覚えてないもん。そう、多分キャーって言ってた、うん、あれでも疲れてる時に起きるやつだから、そういう。そうなんだ、うん、そんなことが。そう、今もでも寝てた、移動中。今寝てない。で、寝ないんだ。昨日寝てる様子あんまり見たことないもん。そうだね、うん、この前なんかの時めっちゃ寝てたな。何の時、あ、ここで寝てるの見たことある。ここね、うん、それはねあるけど、さすがに寝てたけど、ベッドでね、たまにね、人来てんのに寝てるするからね、うん、それは全然いいよ、全然寝てもらっていいんですけど。私結構一回起きるとそのまま起き上がってられるタイプだから、うん、だから大丈夫なんだけど。そう、じゃ寝てた。うん、疲れてんのよ。ちゃんと寝てください。寝ます。ありがとうございます。提出物は書き終わったんでしたっけ。はい、じゃあ明日忘れずに、はい、あ、あとハート書く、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 ハート書いてください。そうなんです。提出物がたまりまくってるんですね、私たちね。そう、あのテッド君の、あの企画が今日解禁されたのよ。みはるさんと参加してる二次創作アートのやつね、うん、あれ皆さんもぜひ参加していただきたいんですけど、あの私の自撮りにこうテッド君のまあなんかなんつうかイラストで融合させたやつ、あれもちょうどその先月にお話をいただいて、うんうんうん、で書き始めたのが今月だったの、うんうん、で結構そうでバタバタだった、ね、そうめちゃくちゃリハーサルの途中でもうマジで休みないタイミングに書き上げなきゃいけなくて、うん、すごいね、あのさ、あのすごい締め切りに追われてた私も当時。そうね、頑張って書いたんで、ね、7月は本当にありがたいことに。そう、忙しいね、ね、夏は。え、こんなに忙しいの本当に、もう久しぶりっていうか、なんだろう、こんなに、なんだろう、ツアーリハもあったし、うん、あとなんだ、やっぱ提出物とか、提出物とか、まあアルバムの発売に関してもあったし、ね、そう、アルバム発売とか収録もあったし、もろもろあって、うん、ツアーリハメインで公演とかもあったし、そうだね、活動もあったし、活動もあった、あったから、だからね、でしかもツアー終わって、ツアー終わってっていうか24日、うん、初日終わってからも30日にテライナーゲン、テライナー卒業公演が前半がちっちゃいもんね、後半が私たちも出演させていただけるのかな、はい、なので
まあね、まあ、リスンちょっとあるかなみたいな感じだよね。でもね、こうメンバーのね最後のやりたい曲とか見れるのね、結構好きだから私卒業公演、だから頑張れちゃうんだよね。頑張れる、それはそう、うん、頑張ろう、それは大丈夫ね。サラの時も大変だったけどさ、2期生がだいぶね悲鳴上げてたんだよね。そう、なんかドラはとかも先帰ってて、2期生のみんなが踊るみたいなやつでさ頑張ってました。昨日何時までやってたのって言ったら驚くべき返答がちょっとここでは言えな ないけど、驚くべき時間まで驚くべき時間までやってたねあらまあみたいな、まあね、みんなで頑張ってたりもしましたから。あらまあですか、あれはすごい頑張ってるな。やばい、あと1分だ。ちょっとじゃあランキングを見します。 OK、 すやすやん。あ、そう、マユメモもあんのよ。マユメモクラクラが27、あー言ってたね、だっけ26だっけ、うん、どっちだっけな。13位大さん、ありがとうございます。26だ。ごま孫四郎さん、ありがとうございます。やなさん、ありがとうございます。すぐさん、ありがとうございます。えちごんさん、ありがとうございます。古川さん、ありがとうございます。白鷹さん、ありがとうございます。なおくんさん、ありがとうございます。西田さん、ありがとうございます。ぼんたかさん、ありがとうございます。しげさん、ありがとうございます。たかしさん、ありがとうございます。そして1位がエルトさんです。ありがとうございます。うわ、タコありがとう、ありがとう。じゃあちょっと以上、まあこれは言って終わりますけど、ちょっとひなちゃんの方で私がメール打ってる姿が配信されるので、はいはい。じゃあなんだろう、今週も、今週も、まあ昨日も一昨日も連日して、うん、私とひのみんな追っていただいてありがとうございました。じゃあツアーをね頑張ります。とりあえずそうだ、24日なので頑張ります。じゃあまたね。はい、ありがとう。ということで帰りの配信も終わったけど、はい、どうしようか、一旦メール書くか。あ、そう、ちょっと一旦書きますね。じゃあ一旦メール書きますね。はい、さてさてさて、なんかじゃあなんかぼ、あ、帰りもうちょっとこっち、あ、でも映っちゃうか、画面が。あ、全然いいよ、画面が、ね、画面、あ、画面そう、携帯の画面が映っちゃうかなと思ってた。よいしょ。今おやすみ村を送ります。おやすみ村、おやすみ村メールを送ります。私さ、うん、メールですっごいおやすみ村って使ってるんだよね、一人でに。え、勝手に、革命無許可でいいよ、無料で別にいいよ、使用料取らないから別に、うん、え、やばい、すごい今検索したらさ、うん、最近は使ってなかったんだけど、うん、3月3回使ってた。え、あ、おまくないかな、写真撮ろっかな。何の、あ、メール用に。そう、すごいアイドルの撮る、いいな、自撮り、うん、Thank you。 私も、おい、おい、メガネなんだよな私。あ、気になる。そう、あんま可愛くない。メガネ女子いいなって思うけど。嘘、うん、ヒノが今日だってメガネなのってコンタクトがなくて目が痛いからだからね。あ、ごめん、ちょっと何にも間に合わなかった。もう、うん、ありがとう。はい、そっか、やむを得なくメガネ。そう、やむを得ないメガネだから。これお分かり、お分かりですか今写真撮ったものを送るという、うん、帰りと、あ、もうこれ口出しちゃうんだよね、打ってる文字。でもメールって、あの、閉ざされたコンテンツだから。閉ざされた、そう、口に出すとダメなんですよね。ダンスニー、ダンスニー。今日本当にヒノとずっと一緒にいたかも。そうだね、一回お家帰ったけど、そう、お家帰って寝てまた、うん、日野はペットボトルを片したんだ。ありがとう。だね、あっちにね、大量に山積み、いや、大量に山積みってその袋に入ってんのよ、うん、日野が私のために綺麗にしてくれてた。全然映ってないね、かい。今全然追っかかってた、ごめん、ね、こっちに追っかかる。そう、よいしょ、ずっと一緒なんだ。で最近さ、うん、もうこれはもう怠惰なんですけど、はい、あの、あんまりメンバーと写真を撮らない。え、わかる？ツーショットとか最近全然撮ってなくて、うん、あの、前は
なんかことあるごとに撮ってたんだけど、うん、なんかもういつも撮ってるから、うんうんうん、いやっていう気持ちになっちゃって全然なくて写真が特にリハーサルの時とかは確かにそう ないし確かにそうなんかさ全然最近撮ってると思ったらもう半年前しか写真がないみたいなえよくあんのよ全然その別になんか嫌だからとかじゃなくて、うん、純粋にもちろんもちろんまあいっかみたいな、うん、なんかいつも撮ってるしな、うん、みたいなテンションで撮らなくなってそう全然写真がないって今、うんまあ、ななこさんの写真を探しながら思ったああ一旦昨日ちょっと探すと時間ないからしかもさ先輩ってさなかなかこう公園とかさそうそうそう一緒にならない首にならないとさあ待ってでもおつぼねがあるはずおつぼねの写真があるはず探すぞ私は探すぞ私もななこさんおつぼねおつぼねいつおつぼねとやったっけなおつぼねさんいつおつぼねさんとやったっけなあこの辺ここちっちゃいもんだあやばいもう23時になるやばい23時だ23時5月とかにやった気がするな5月なんかさおつぼねまみむめもそうおつぼねまみむめもやったあったおつぼねあったぞあー23時だお疲れサンドイッチ次4月12日マミムメモおつぼそうだったへーななこさんななこさんずっとそれ言ってるよね、うん、よしオッケーもう頑張って書いた爆速で送った20分後ぐらいに届くと思いますみんなあ、NMB さん旧規制さん募集なんですってえ、早っえ、早いよね。なんかこの間メンバーが加入されたと思ったらわかる。え、なんか多いな。そうだね。でも私たちもそうなるのかもね。もしかしたらもう4、5、6、7、8ってくるかもしれない。すぐ確かにこの減り具合だとねそうそうそういつ来てもおかしくないよね。だってさ、今33じゃん。こっから3減るよね。30テラとそうユナとノコさんだから30人になるんでしょ。え、1期生さん何人になるんだ。レイニャーさん、ミハルさん、あ、6レイニャーさん、ミハルさん、リカさん、ひなたさん、つぐみさん、マリナさん、あ、本当だ、6人だ。で、ドラが3人でしょ。あ、3人あ、3人だね。2期生がカホーヒーの夢、ユウ、ヤヒ、ハル、アオ、マナサーヤ、ナナミ、あ、ナナミ、10人かな。誰か抜けてないか。10人でも10だと、今11だからテラヒナが卒業したら10かな。うん、10人。あれ三村ひのこれ配信してる。え、配信してるよ。配信してた。よかった、配信してた。配信してる。10人とより2人だからね。ちょっと私もやっぱり配信再開させようか。うん、いいんじゃないかい。何時までする。決めてないな。決めてないな。わかんない。いや、本当は今日、その奈々子さんの卒業発表があったから、最初のね、あのアイドリングトークが長かったけど、本当はね、私たちゲーム部になったので、ね、ゲームをね、わちゃわちゃやろうかと。
ゲーム上手くなろうぜ大会をね後半やろうかと思ってたんだけど、もうね配信始めて結構今1時間、ね、1時間2時間2時間弱ぐらい、1時間40分ぐらいかな多分今。嘘？え？嘘？違う？あ、9時見よっか。9時11分ぐらいだっけ？2時間ぐらいじゃあ。ちょっと今わからない。よいしょ。配信ね、ポンポン。あ、そうだね。9時11分から配信してる。すごっ。すごっ。何それ？腹時計？ね、私の第6巻どうなっとるの？あそこの時計見た。あ、見てたの。私目悪くて何も見えない。え、あれも見えないの？あれ見えないよ。え、こっからコメント読めないから。嘘でしょ。だからそうしてたの。だからここで見てんだよ、日野。なんだねえねえそうねえねえそう。後輩ね、後輩。じゃあ私も再開させます。うん、じゃあ23時3、40分ぐらいまでで。そうだね。よっ。そう、メガネね、これもう昔のでね、ちょっとそろそろ作り直さなきゃ。これちなみに本当に見えないんだ。ね、どんぐらい、どれぐらい見えないかな。ね、なんかいいのあるかな。あ、じゃあこれね、はい、スマホ、これ読めないコメント。これでやっと読める。待って、そんなだったんだ。この距離で読める、やっと。裸眼だとね。なんだって。おいしょ。で、メガネかけると、まあまあ生活にギリギリししょうがないかなぐらい。どうですか。ちょっと待ってくださいね。はい、ヘアチェック入ります。めっちゃゴミ映ってんな。私の部屋にゴミ映ってた。どれがゴミじゃない。え、これ。あ、そうなの。これめっちゃゴミ。めっちゃゴミだということに気がつかなかった。あ、くしゃみが出そう。あら。日野風にやりますね。はい、頑張ってください。あ、出なかった。喋った。喋っちゃったから。それも真似すんの。喋ったら出なかった。あ、配信してなかった。配信せ。配信せ、せっかくなら。ででん。ででん。復活はしたがいいが、復活したはいいが、復活したよ。そう、ペットボトルはソヒノが綺麗にしてくれました。そう、ペットボトル綺麗にした、はい、あー、いや本当によくね、あれなんですん、お水とかお茶とか、なんかさ、よく飲むって言うとさ、もう日のお酒飲めるからさ、なんかお酒飲んでるみたいに思われちゃうけど、そうじゃなくて、よく、なんだろう、普通の飲み物飲む。みんなお酒あるわ、今、家に。あ、飲む？あの、誕生日迎えてから飲んでるの？え？まれに？まれに？まれに？なんだそれ？ 1 ヶ月経って、うん、1人で飲むの？え、まれに？まれにだよ、本当に。最近は飲んでないけど。意外だわ。なんだろう、寝たい時とか、なんか次の日が仕事なくてでもなんか寝たい時とか、そうだね、なんかその支障をきたさない程度に、まあそうだよね、なんか寝たい時は飲んだりするかな、なんかどうしても変な時間に起きちゃったなみたいな時とか、あとなんか普通に、なんだろう、なんだっけ、この前一回公園、先月かなの公演の時に、公演終わってからお酒飲んでるとなんか楽しいみたいな疲れがね、そのなんか思考みたいな話をみんなしてたから、ショールームとかでも。だから、あ、ファンの方結構お酒飲むよね。そうだから、試してみたりはした、びっくりした。公演って言ったから私も公演前に飲んでるのからびっくりした、ちょっとでも私 ね、あんまり変わんないと思う。だから、お酒飲んだ後ショールームしても多分、その、なんて言ったかな、気づかないと思う、みんな。え、確
かにみんなさそれ気づくものなの、なんて、ね、それ気づく事実はどうかわからないけど、うん、なんかたまにじゃあメンバーで、うんうん、これお酒飲んだ後なんじゃないかって思うことあるんですか。気になる、気になる。あ、NGT のメンバーでですよ、もちろん、うん、あるね、だって。あるの、私ね、聞いて、なんか私普通にさ、あの普通にしてるのによくお酒飲んでるとか言われるの絶対じゃあ誤解する。私のことじゃん絶対。面白い、絶対そうだわ。面白いなそれは。うん、さん、それはね、深夜テンションとか、うん、なんだろう、確かに。ちょっと待ってね、あるね、だって。ちょっとどういう時じゃ帰りの話それ。いや、うん、そのメンバーの話どういうので思うの。私逆にあんまりわかんない、その人のそのお酒の変化あんまり。まあね、全然わかんない。お酒人狼楽しそうだな。楽しそう。そのショールーム配信してこの中で誰かがお酒飲んでますって。で、そのお酒飲みながらの配信はダメなのよ、うん、そうだね、確かルールとして だから、その飲み終わってる、出来上がってる状態で、ね、出来上がってる、うん、まあショールーム配信がダメなんだったら動画とかね、うんうん、でもちょっと面白そう、ね、見破ってもらいたいね。そう、いやこの子でしょって。ヒノはね、多分ね、わかんないと思う。あ、わかんないかも。私もわかんない、うんうん、そう、わかんない。メンバーのお酒事情どんぐらいみんなが話すかわかんないから、あんまり、うん、そう、あれだけど、ね、カイリと一緒に飲んだことない。へぇ、誕生日の時ぐらいじゃない。そう、誕生日の時。びっくりした、それ忘れてるのかと思った。違う。でもこう、ちょ、なんだろう、ね、こう、なんていうのかな、改めて一回しかない、はい、そう、ない、うん、乾杯みたいな、ジョッキでいいみたいな、ないね、うんうんうん、あんまりないね。私、全然なんかね、本当に飲まなくて、うん、最近特に。最後にね、お酒飲んだの、日野の誕生日っていう。全然ない。そうかそうなの、うん、なんかさ、ひなの誕生日の時に差し入れでさ、うん、誰かストゼロ持ってきたのよ。誰だったかな、分かんないけど、うん、ずっとあんだよね。ちょっと一人でストゼロ回収されないの。あ、ずっと一人で帰っちゃったのかみんな。そう、ストゼロ、あの怖くて、なんか そんなにみんなが長時間いたわけでもないからさ、うん、だから確かにずっとあんだよね。でもさ、ずっと置いといてさ、親とかが来た時に見ると、あれ、うちの日のもうストゼロとか飲むようになったのかしらみたいな、もうびっくりされる。でもママはその誕生日の時に来て一緒に飲んだ、うん、あ、そうなの。誕生日の次の日か、そうへえ。パパは飲めなかった。あ、そうなの。ちょうど日野が実家帰ったタイミングで新潟来たの。実家帰ったタイミングで、ああ入れ違いになっちゃって、あらまあらまあら。パパはあれに行ったのよ。劇場の。そう、言ってたね。なんだっけ、コンサートの。そう、鑑賞会当たっちゃって。いや、当たっちゃってて、かすごくない、うん、確率的に。だって、そう、結構あれ当たらないでしょ。すごい。それに行って、だからちょうど日のその時実家にいて、まさかのパパ新潟で日野と一緒にお酒飲みたかったよ、ね、だよね。せっかく来てくれたのに、娘は埼玉にいるし、すれ違うし、そうでまたそこですれ違ったの。こうなったの。あ、うん、なんかほとんど、それは泣くわ。パパかわいそうでしょ。パパ、うん、かわいそう。パパって結構娘もいるよね。私のお父さんもね、なんか私がすごい今一人暮らしに憧れているの。はい。だからなんかことあるごとになんか出かけたりするとね、うん、パパ、うん、もう帰りがこうやって出かけるのは、うん、もう最後かもしれないねとか言うの、私が。そしたら、うん、本当にパパが悲しがっちゃって。かわいい、うん、悲しんでくれる、うん、私はまあそれが嬉しくて言っちゃうの。そう、スーパーとかコンビニとか行くだけでも、もう帰りが次コンビニ一緒に行くとはわからないからって言ってる。かわいそうだけど、なんかさ、うん、たまにカイリのさ、うん、家族エピソード聞くとさ、たまにすごい親に辛辣な時あるよね。うん、よく聞くわ。そう、お父さんはそれすごいビクビクして、
私そういうの冗談でも言えないわ、うん、いや優しい、それが本当だよ意外と辛辣だから逆になんか私ずっと新潟にいるからさ、なんか、うん、なんか父母がさ、なんだろう、はい、そういう子離れをまだしてない、なんか子離れ何、うん、親離れ、私が親離れか、そう、うん、それがねないから、うん、いつなんだろう、いつなんだろう、ね、そう、え、でも一人暮らししたいが、うん、本当にしたい、あ、あるんだ、うん、でも私が言うのもなんだけど、会議できないと思うんだよね、ねえ、そんなこと、もう試したいの、自分を、自分の生命力を試したくて、生命力はあると思う生命力はあると思うけど、うん、でも正直私と同じレベルか、もしくはその下のレベルで生活力がないの、生命力はあるけど、やだ、え、自覚がなしで終わりですか、まあ、あるけど、る、ね、そう、確かにね、だってさ、なんだろう、だってなんかさ、2年前ぐらいの誕生日の時にさ、うん、ヒノの家来た時にヒノがそれ知らなくて、誕生日来てくれるのみんなが、うん、でめっちゃ部屋汚くて、うん、すごいペットボトルみんなで潰した回があって、うん、あの時さ、ペットボトルの潰し方わかんないみたいな言ってなかったっけ、そう言ってたよね、言ってた、ね、私初めてペットボトルを何始末したんですよ、始末なんか、うん、でペットボトルの何捨て方とか全然やったことなくて、うん、え、そうだよね、ペットボトルってなんだろう、潰すんだって思う、そりゃそうだろう、まあ、そこで学んだそう、確かに生活力はね、まあ、ヒノに匹敵するぐらいないよね、ないんですよ、洗濯はしたことありますか、ないんですよ、ない、うん、私もまあ別にそんな人のこと言えないけど、洗濯してないの、してる、してる、確かに、違う違う、あの実家に住んでた時に洗濯をできるか、一人全部できるかって言われたら、これは洗ってる、いや、よかった、そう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 、よかった、そうそうそう、びっくりそれちょっとだいぶファンキーすぎる、そうね、だから、いや、今まで私どうして来たのって思って、新潟来て4年経って来たんですけど、一回も洗濯経験がなくてみたいな、いや、面白いけど、なんか3期生とかで、ね、そういうメンバーいたら面白いけど、いやちょっとアイドルとしてはね、そうだね、ないね、アイドル的にでも、ね、一人暮らしだったらね、洗濯もさ、そんな毎日やる必要はないと思うからさ、あ、確かにね、うん、なんかそのまとめれば、ね、ちゃんとそうまとめて洗うけど、私も、うん、そうね、確かに、そう、一番ご飯かな、ご飯ね、いや、そう、正直私もコンビニばっかだから、よくないの、いや、わかるよ、そうなるよ、マジで、マジでなるのはわかる、何作れる、仕方がない、いや、本当に料理目つくものが全然、醤油ご飯、あ、でもこの前カルボナーラ作った、え、すごいじゃん、そう、美味しかった、あ、作ったっていうか、なんかタレかけたんだけどカスタ言うのタレかけたって、そうそう、あ、まあでもでも私もそれが、あ、そう、なんか自分の中ではそれも、それすらも進歩みたいな、わかるわかる、わかる、料理できない意味あるあるじゃない、うん、それ、なんかそれに、え、タレじゃんって突っ込んでほしいじゃなくて、もうそれができたことだけでも、ね、ってことね、自分の中ではもう、え、でも大ニュース、一応さ、私的に思うんだけどさ、海には料理できない民でしょ、うん、できない、ひの料理やらない民なのよ、あ、やらない民ね、あー、そうそう、できなくはないと思う、正直、確かにね、ちゃんとレシピ見て、もしかしたらできるかもしれない、やろうとすればできると思うの、うん、私のか、多分ね、確かに、わかんない、あの、もしかしたらね、あの、もしかしたらちょっと、あの、うん、ちょっとあれかもしれんけど、うん、あれかもしれん、海は私はなんかありますか、そういう、あの、経験、でもすっごいちっちゃい時からこう電子レンジに因縁があって、はい、なんか私2歳の時に父親のなんかその時ガラケーだったんだけど、ガラケーをポッて取って電子レンジの中に入れて、やばすぎる、ピッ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 ってやってチーしちゃったんだけどお父さんのガラケー、まあ、それでまあお父さんの携帯はもう連絡先とかもパーになって、はい、でもなんか普通だったら怒るじゃないですか、でもパパは、うんうん、いや、帰りすごいみたいな、なんていうんだ、そんな2歳で電子レンジ使いこなせ、まあ、2歳じゃないけど、まあ、2歳だったらね、うん、そう、そこから私、うん、まあ、そこからではないけど、もともと料理できなかったし、その話を聞いてからなのか、うん、なんかこの前ね、ちょっとみんなに言ってないんですけど、うん、電子レンジで食べ物を爆発させてしまって、うん、え、なんかでも卵が爆発するのは知ってる、それはやらないの、はい、はい、知ってるね、あの、なんか普通にお惣菜みたいなものをラップして温めたら飛び散っちゃって、何のお惣菜、なんかひき肉と
ごぼうと人参みたいな、なんか本当によくあるお惣菜なんですけど、それをラップして、結構ラップをピチピチにしちゃってたの多分私、はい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 、それ で思ったよりも熱しちゃって、うん、ボーンってなっててか稲妻もちょっと見えたの、なんか、あ、はいはいはい、稲妻見えてえって思って歩こうとした瞬間にボーンってなって、うん、はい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 、えーってまさかって、うん、水分が足りなかったとかじゃ、そうそう、多分そういうことだったの、ごぼうとか人参ってなんか水分足りなそう、うん、カラカラだったで、ね、まあ、ボーンってなって、あ、もうこれはまあ普通になんだろう、経験が足りてないし、そうだね、あ、もう料理電子レンジ見てないなって、うん、電子レンジってあんまり料理とは言わないまあ、ね、もう加熱すらもそれすらもダメだなって、そうそう、うん、私もね人のこと言えないけど、でもあのさすがにそれはやったことないあのなかった、昔寝ぼけて電子レンジにパン突っ込んで溶かしたことはある。パン電子レンジしちゃいけないの？ほらえ、待って、やりかねないんだけど、どういうとこがダメなんですか？てかもうむしろやってるかもしれないぐらいのレベルなんだけどパンってオーブンで焼くじゃん、オーブントースターとかさ、ダメなんだ。で電子レンジは違うじゃん、その爆発した、爆発ってか、なんか飛び散った、なんかその寝ぼけてたの私、うんうん、だからあの皿の上に乗せて、で皿とパンがくっついちゃったみたいな、そんなことが起こるんだ、うん、ああ私の方が上だった、教えてくれてありがとう、多分一回失敗するとこだったそう、いつかやる、うん、やりかねない、食パンね、食パン、よかった、そうそうそう、なんかこういう風にさ一つ一つ失敗しないと学ばないから、だから電子レンジで こ, う、あ、この食べ物はダメ、これもはいいとかさ、うん、そういうのそうそうそう、一回一回しなきゃ、なんか別にパン自体がダメなんじゃなくて、オーブンと間違えて電子レンジでやっちゃったから、別にパン自体をオーブンじゃなくて電子レンジで温めるのは別に悪くないんだけど、うんうん、そうそうそう、ちょっと私が一番やらかした時かな、料理系で、確かでも私は本当にやらないからな、え、じゃあ待って、ピザとかも温めちゃダメってこと？うん、別にそういう、ピザはいいの？で温めるのは別に悪いことじゃないの、ただその生の食パンを焼くには電子レンジじゃなくてオーブンだよねっていう、確かに生の食パンを温めようと、なんかすでにそのパン屋さんで買ってきたパンを再度温め直しますよとかだったら別に電子レンジ、あ、そうだよね、そうだよね、あ、なんかそれはなんかやったことあった、うん、オーブンの方がカリカリかもしれんけどね、それはなんか、ま、そう、そう、普通に朝ごはんで食パン食べますよってなった時、実家で一回やったんだよね、それを、ガチ寝ぼけ、うん、なるほどね、昨日はその別に一人暮らしだし誰に作るわけでもないから、うん、家族とかに作るわけでもないから、あのわざわざね、うん、疲れた体でさ食材買ってさ、ね、一からね仕入れて作ってってやるのなんかすごく非効率的だなって思っちゃって、だからもう既製品のねコンビニとかさ、うん、そうだよね、なんかよっぽど料理が好きとかじゃないと、ね、そうそうそう、だから逆にすごいなって思って、チカナとかさ、うん、本当にすごい、ゆうとかさ実家暮らしなのに料理できるね、えそれね、本当にお母さんの手伝いを昔からやってきたとか、そういう話なのかな、そういうことだと思う、私は逆にしてこなかったんですよ、ずーっとずっと、でもなんかあの私妹いるんですけど、あ、日野と同じですね、はいはい、あのお家に私がお留守番してても絶対なんか妹だけに頼まれてたの、なんか妹はその洗濯物を取り込んでねとか片付けてねとかお風呂洗ってねとかなんか頼まれてて、私なんかずっと頼まれなくて、なんでなんだろうなって思ってたんですけど、多分そういう不器用さはもう見抜かれてて、見抜かれて、多分失敗されるぐらいなので、そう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 、妹が今でも全部洗濯物、そうなんだ、分かる、妹の方がしっかりしてるよね、ね、なんでなんだろう、そういうものなのか、なんか、うん、妹が新潟来た時にね部屋綺麗にしてったわ、妹がね、妹が一回家綺麗にして帰ったの、そう、家綺麗にするためだけに来たことあるわ、一回、ねえ、ごめんねって言って、そう、ごめんねって言って、え、何歳違うっけ、2個下、あ、一緒だ、一緒、あのね、青と春と同い年かな、え、一緒だ、今年高3、あらあらあら、そう、でも、でも妹よりもそのなんていうの、優れたところももちろんあります、そうだね、もちろんそうですよ、そうですよ、家事だけが全てじゃないんですよ、そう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 、生活力なぜか妹の方がある、なんでだろうね、分かんない、私も正直なんでなんだろう、長寿あるわ、ね、あ、長寿、あ、そう、二人とも長寿だか
そう、なんかしっかりしてない長女なんだよな、うん、私もしっかりしてるねって私のこと知らない人は言うの、うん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 、でも私のこと知ってる人は、うん、そう言わないんだよ妹ちゃんしっかりしてるよねっていう、うんうんうん、そういうとこ、ね、そう真面目と変人のね同居なんで、そうです私そうです、帰りは天然箱入り娘天然世間人どっちがいい？何でもいいよもうどっちでもいい、嫌、うん、だえ全然なんか何とも思えせめてそれな、なんか私結構最近思ったんですけど薄いんですよね、そのなんかなんでなんだろう、何でもいいって思っちゃうの、何でわかんない感情、うん、うん、かな、感情薄かったらあんなにわけ言わない、あそっか、じゃあ濃いのかちょっと違う、濃いんか、なんか ね、 ね、面白いよね、帰りね、いやいやいや、なんか言われるがままって感じ、いのもそうだけど言われるがまま、確かに、うん、否定もしない、あーそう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 、そう、まあでもその子が言うならそうなのかなみたいな、分かんない、帰りよく分かんないけど、そうな分かる、聞いてんのかな話みたいな、うん、っていうのが帰り、そうなんです、ね、あータックル懐かしい、ナッツ、うわナッツ懐かしい、超本人じゃん、いや私誰、あ違うか、夢夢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 、なんかちょっと違うなと思う、いや超本人、的はこっちだったんです、多分的をつんな、本当はこっちの方が買ってきたかったんだよ、カイリやばい、生誕祭だから、本当に私の生誕祭でね、そうカイリがあのちょっと待ったってしてくれて、そでそのちょっと待ったの行き先が、あの目つぶって突進して、な目つぶってたの見た、見た、なんか意識してなかったんだけど、うん、後で見て、うん、でなんか DM でヒノがすごい目パチクリしてて、うん、そう、あの写真大好き、私これがヒノあんな顔してピクサーみたいなあんな顔で泣いてるの、そう懐かしいな、そうなのよ、うん、夢がねタックルされてさ、本当にそう懐かしい、それから田辺先生の、さ未完成のイラスト、うん、未完成の落書きか、でも帰りが夢に突撃してたの知ってる、え嘘チェックしよう、嘘あ見てない、ちょ見せ、そんな大事なシーンがあったなんて、あの見ればわかる、多分それは大事、いやあれ本当になんか劇場公演の思い出なんですかって言われたら3本指に入る、私の勝手な日野の生誕祭なんだけど、え、そうなの、もう私そのぐらいちょっとね、自分で衝撃的でした、あ懐かしい、あったこれ、これすごいのよ、うん、何何見て、え動画、あ、動画なの？そう、動画も作ってくださってて、え田辺さんが？そう、えあのイラストでその流れ、落書きを、コマ送りみたいな、あ、ね、描いてるのを連ねてんだよね、えみんなも見た？これ、私もさ、引用リツイートしたけど、見よ、そう、これその未完成の、すごい、そう最初、しょっぱなスイーツ部から始まって、めっちゃ似てるね、そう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 、特徴を捉えてる、スイーツ部からのおつぼねなんだよね、あ、本当だ、早めようかな、これ待って、ななこさんっぽい、え、ほんとだ、ななこさんのその駅伝をからの、そう、駅伝からの、ほんとだ、そう私ぶつかるからのジブさんたちのみんな、そう、ジブさん、これジブさんなんだよね、そう、みんなそんなつながりがあったなんて、そう、ヒノは、ヒノにはぶつかってないの、私夢ぶつかってない、夢たんにぶつかったんです、そうそうそう、そうだった、そう、この辺もさ懐かしい、マナイルとか、あとここはね、ラーメン部の並びだったりとか、あーラーメン部だ、そう、あのイラスト自体は2人ずつだったんだけど、これ親指のノエさんとワニのね、懐かしい、そうそうそう、アイナさんとか、あるちゃん、これカドさんがいて、キャプテンが引っ張ってるみたいな、すごっ、すごくないこれ、ありがとうございます、私これ結構さ感動しちゃってさ、ありがとうございます、田辺先生、いいよね先生先生もじゃあタックルは覚えてくれてるって、そういやー懐かしい、あれはもう本当にいい思い出、思い出にしないで、わかる、日野の生誕を、生誕祭ね、いやー生誕祭まだ今年やってないから、そうだね、うん、呼ばれてないわ、今月はだからもうないんですよ、あもう絶対、ね、発表されましたからね、めっちゃ足出てたわ、しかもツアーとかで、ね、そうツアーだし、いやまあ26にあるんですけど公演
ああそうクラム豆も全然あるんです。クラム豆もあるんですけど、確かに確かに、そうね、来月できたらなっていう気持ち、うん、なんかいろいろ重なっちゃって、そのそうだよね、準備とか、うん、メンツとかツアーとか重なって、そ、ね、その全然生誕祭がなんかできなくって、うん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 、そうそうそう、だから来月中にはやりたいんだけど、うん、ちょっとまだ分かんない、分かんないです。20歳だからね。そう、20歳。ちょっとカエリさんがそこにいるかちょっとね、痛いですけど、ちょっとどうなんでしょうかね。タックルしてくるからね。そう、去年のことがあったのでね、あ、ちょっとタックルしてくるからなんとも言えないね。ちょっとさすがに私も擁護しきれません。もしかしたら DM 見ていただくかもしれない。いやえ、私今年度、うん、1回も生誕祭に出させてもらってない。4月から、まあでもそもそも生誕祭そんなにできてなかったのか。やってないね、あんまり。そっか、うん、あ、春かもまだだ。そういえば春もまだだね、うん、私の後だから。そうだね、あのそれ以来どこからと思ってるんだ。日野からやってない。日野からか、うん、でも春は春で多分別の理由があると思うけど、その、あ、そうだね、準備期間だったりとか、うん、あとまあスケジュールかな、春の場合だと。そうね、そう、その理由はいろいろ、みんな忙しいしね。いや本当にその通り、特に春はさ、そうだね、あの26でしょ、うん、もうだからアイドルさん卒業公演でアルバム発売でもうツアーだから、うん、結構やるタイミングなくて、そう、日野の時は誕生日前後は来たからさ、そうだ、あれだけど、ぜひとも読んでいただきたいですね、日野さんには。約束はできないね。約束はできないらしいけど、まあぜひとも、ぜひとも、うん、読んでほしいと。はい、検討しておきます。お願いします。そっか、結構じゃあ押してる、押してるっていうか、まあしょうがない押してるので、ね、スケジュールで。うん、まあゆうがこの前誕生日なって、でもそれ以外はまだないから、誕生日で、うん、みんなだからまだ3人ぐらいしか溜まってない。ただ8月は溜まるよ。6人ぐらいでしょ。だって。でも奈々子さんとゆうの子8月なんだ。するかな、セントナさん。ゆうなはどうだろうね。分かんない。ユナはちょっとあまりにも被ってるから、わかる。もしかしたら卒業公演シフトかもしれないね。そうね、セレモニーもあるし、委員会自体がね。そうだね。まあどっちにしても、でも私はユナ子も書くし、お絵描き。ああ、ありがとうございます。うん、ありがとうございます。あなたが書くとは言ってないけど、ね、帰りも書くけどね。うん、帰りも書く。何がいい？どういうのがいい？うん、でも私らしく。去年ね、あれ書いたからな、そうでしょ、あの列車書いたからな。すごい、なんかさ、タックにする、タックにするか、誰か誰か日野になんかお金払ってほしいかも、ね、なんかもう毎月さ、ほぼ毎月じゃない。そうだね、あんなにもういい絵をさ、3期生も書いてるからね。そう、びっくりした。だってもう NGT の仲間ですからね。そうだよ、そう、いや、会ってないからさ、どんな子なのか分かんなくてさ、まださ、表情、会いたいよね、写真なんだよね、会いたい、早く選んでる。なんかこう、どんな、みんながどんな感じの子なのか早く知りたい。知りたいね、知りたいよね、知りたい、早く。わかるね、それこそゲーム部も呼びたいしね。わかる、うん、ねえ、絶対、うん、何いるの、ね、いるのかな。11、ええ、3期生でしょ、うん、あ、そうなの、ね、え、2期生とあんまり変わんないんだね。うん、あんま変わんない。あ、そうなんだ。そう、33だから。そうかそうか、あ、言ってた、11、11、11みたいな。そう、1期生とドラも足しちゃえば11、11、そうだそうだ、そう言ってた、日野が言ってたんだっけそれ、うん、私そうだね、そうなんだね、うん、ね、いいな、いいね、ツアーもね、いやー楽しみですわね。ね、明日頑張ろうっていう。そう、いや待って、もうこの後私作業しないと、書き物しないと。ああ、そう、私もハート書く。提出ちょっと全然わかんないけど、きっとハート。あ、そうだね、ハートわかんないと。提出物がね、溜まってるんですよね。まあ私は1個終わってるけど、うん、あでも彼も終わってるから、うん、寝れないね。そうなん、寝るけど、全然寝るけど、全然寝るけど、ね、やっぱ寝なきゃダメだね人って、うん、
でも明日ちょっと早まってたね。あ、本当に？うん、予定より早かった。あら、そう、あれ？あらあらと思ったらなんかその、あー、はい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 、いろいろありましたけど、睡眠は本当に大事大事、うん、大事だった。なんかね、どんなに忙しくてもメンバーはね、いや、わかんない、同期は寝てると思う。同期って同期ドラさん、ニキドラは結構寝てるイメージはあるけど、ね、寝れてますか？私なんか最近本当に睡眠大事って気づいて寝てる。あ、みんなヤクルト1000飲んで寝てください。なんかね、気づかない時期があったの私、寝なくても生きていけるって。そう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 、はい、で毎回気絶してたの。やば、なんかこう意識的によし寝ようじゃなくて、もうギリギリまで何かしててもバタンみたいな、うん、それがなんか私の生き方だみたいな思ってた時があったんですけど、うん、やっぱりそれだと次の日にさ、最高の状態になってないっていうか、なんだろう、はいはいはい、やっぱり体があれだから、うん、最近本当に寝よう、寝る、それこそ昨日もホテルもすごい8時間ぐらい寝て、うん、え、いや私も人のこと言えないわ。え、何時間寝たかな。私もでもそんな感じだよ。あ、本当に8時間寝れたら結構、うん、むしろもっと寝てるかもな。昨日普通に動画見ながら寝たな、 YouTube。 そう、全然うるさい動画でも寝れちゃうくらいには疲れてるかな、うん、日々、うんうん、ね、ね、でもね、そう、私もこれよくこう、あのショールームで言うんだけど、あんま疲れてるって言いたくないっていうのがあって。あ、確かに。そう、なんてかっていうと、みんな疲れてるから、なんかそのこういう風に疲れてるっていうのはあれかもしれんけど、うんうん、なんかそのあー疲れたとかさ、うんうん、そういう風に言うとなんかあんまりみんないい気はしないから、気をつけてるんだっていう話をたまにするんですよね、みんな。忙しいもあんまり痛くないみたいな。絶対ね、多分ね、毎日サラリーマンしてる人が忙しい、絶対みんな、ね、みんなの方がやばい、スケジュール送ってる人いそうだよ ね。休日はね、こう NGT 劇場行って、平日はもう朝から晩まで残業詰めなんです、ちょっとブラックでうちみたいなそういう人たちの方が多分忙しい。そう、マネージャーといい勝負だと思う、それは。ああ、分かる。マネージャーさん見てたらもうさ、うん、マネージャーさんになんか忙しいですとか絶対言えないもんね。そうなんだ、マネージャーさんが忙しい何が、どのメンバーよりマネージャーさんが忙しい。正直絶対マネージャーさんになれない。うん、なれないね私、うん、人手が足りんし、そう、こう夜中でもこうメンバーのさ、そう、なんかあった時のためにさ、そう、連絡取れるようにするし、そうそう、出動できるように、うん、すごいなって思っちゃう。どのメンバーの案件にもね、ついていかなきゃいけないし、わかる。そう、本当にね、すごいね。マジで休みないと思う。多分なんか誰だっけな、そのなんかそんなにそこそこ、うん、なんだろう、第一線マネージャーとして活動してない、うん、そのさ、うん、なんだろう、雑務的な方の、うんうんうん、その事務的な、そう、事務的な方の、うん、あのマネージャーさんでも今月休みなんか1回2回ぐらいって言ってた。大丈夫、やばくない？やばいよね、やばいよね。これマネージャーさん本当にタフなんですよ。タフなのかな。ちょっと体大事にしてほしいけどね。私あのなんかね、なんだっけ、ワクチンさ打って普通さ、うんうん、そんな動き回れないじゃん、はい、なのに打ってからすぐなんか冷えピタ張りながらお仕事してて、あ、そうなの？で、そう、どうしたんですかって言ったら、いや実はワクチン打ってさとか言ってた、ちょっと寝てくださいみたいな。本当にそうなのよ、みんな忙しくされてるから。だからね、わかる、マネージャーさんにそれを言えない。そうなのよ、やばいよね。いや、まあそれは別にあのこっちが厳しかったんじゃなくて、本人が、あ、そうそうそう、あのストイックに頑張られてるんです。というか、まあ、そのなんていうの、発熱しないと思ってたんだよね、本人が。1回2回が大丈夫だったからっていう理由で。そうだから別に強制されたわけじゃないんだけど、そうそう、見通しのね、そう、ちょっとした違いだっただけなんだけど、まあでもそんぐらいでもやってるっていうね、すごいよね。わかる、そう、すごいわ。だから体大事にしてほしいね。大事にしてほしい。スタッフさんマジで大事にしてほしいから。私たちさ、他にさ、なんかアルバイトとかしたことないよね。ないよ、うん、ないしさ、働いたことないけどね。だから普通に会社勤められる、わかる。なんかさ、普通の会社がどんなものなのか、帰り無理だな。え、よかった、帰り絶対無理だよ。どうしよう、本当に。帰りなんかさ、普通にバ
バイトとかでもさ、あー落としちゃいましたって言いそうじゃない？わかる。しかもなんかその会社のサーバーとかさ、なんか落としちゃいそう。なんかもうすごい全消ししちゃいそう。なんか情報あー全消し、全部全部消しちゃいました、落としちゃーみたいな。あ、死ねたよ、死ねたよって、死ねたよ、顧客情報死ねたかけちゃったみたいな、なりそうでさ、すごい無理だね。待って、それは無理だ。それやばい、待って、シュレッダーやばくない？うん、顧客情報のシュレッダー面白い。え、これもう捨てといて、うん、そう、天然ハッカーだね。天然ハッカー、ハッカー、天然ハッカーしちゃうかもしれないです、私も。いやだな、それは、うん、ちょっとちゃんとセキュリティ守ってもらって、そう、だからなんか自分本当になんか、もしこの NGT じゃなかったら本当に何に慣れてたんだろうみたいな。それはなんかなりたいものはね、それなりにあったかもしれないけど、本当に何をしてた、何をどう生きてたんだろう。確かに本当に気になる。確かにとか言っちゃったもんね。いやいやいや、でもね、カイリが普通に働いてる姿ちょっと想像つかないな。でしょ、でもなんだろう、まあでも保育士とかだったら向いてるのかも。なんかその保育士、うん、保育士だとちょっとあれだな、ちょっと責任が伴うな。なんかそのこうなんだろうな、難しいな、そのな、ね、たまに学校に現れるお姉さんみたいな、非常勤、非常勤講師、教師的な、なんかその、責任を伴わない子供に好かれるお姉さん的なやつ。なんかの補佐、なんかのサポーター、そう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 とか、そうかもしれない。なんか結局まあやってることは似たようなことなのかも、そのみんなにこうな楽しみを与えるっていう役としてはね。そう、私も正直わかんない。でもなんか何でもできそうじゃない、なんとなく、どう、何なんだろうな、日野は。うん、なんだろうな、なんかでも室内にいそう。え？室内の。室内。こうなんかいっぱい移動してっていうよりも室内で。はいはいはい、確かに。あ、学校の先生の、あ、なんか国語とか数学とかじゃなくて、なんだろうな、道徳。心理カウンセラー。心理、そう、そういうところだ。心理的な、うん、人のなんか内面的なものを教えてくれる人。そうか、あ、観光スポットの案内してくれる人。ああ、はいはいはい、なんかバスガイド、バスガイド、いや、なんかその観光とかの、うん、はい、こちらはみたいな、うん、へえ、か、なんかあんまんまんま何かを紹介してくれる人。紹介、うん、へえ、いや、なんか私結構その同じことの繰り返しは性に合わないから、あ、だからね、わかる、私も性に合わない、うん、だから多分事務仕事とか向いてないんだよね、うんうん、私もそう、多分集中できないから、なんか毎日違う時間に出勤したいな。だいぶ自由だ、自由度高い。そう、もうまさにもうこの NGT の仕事なんだけど、う、毎日同じ道で同じところに、うん、同じ時間に出社できないかもしれない。そうだな、なんか普通のこういわゆる会社 OL 的なね、その社員さんとして働くなら企画とか、企画いいじゃないか、そうなんじゃないかなって思う、私は。そうかも、多分経理とか営業とかじゃなくて企画、まあ営業はワンチャンあるかもしれないけど、企画とかなんじゃないかなって思う、ね、帰りは、あ、でも案内所はちょっとありかも、帰りが受付？うん、受付案内所。ああ、それは責任伴わない。いけるか。まあ、そう、ちゃんと説明できれば。そうだね。ああ、嘘を伝えなければ。あ、ちょっとごめんなさい、わかんないですだと思うけど。すいません、あっちに来てもらっていいですかって言われたら、わかんないけど。責任転換しちゃうかも。でも、なんかね、その明るい感じでさ、あ、こちらですねとか言ったらさ、なんか、いいなって思うんじゃない？そういう印象的な業種は向いてそうだよね。なるほど、うん、なるほどね、ね、待って、めっちゃいい時間じゃん、ほんとだ、今配信してた、やっぱさ、複数人で配信するとさ、手間なんだよね。もう2人だけど、なんか複数っていうほどの、まあ、2人、まあ、まあ、今日はね、2人だけどさ、こう普段からなんか何人かでやるとね、あっという間、マジで確かに終わるか、終わるか、もう遅いし、いいよ、ランキング先、オーケー、じゃあ私先読みますね、はい、どうも、メガネ三村でしたが。
ありがとうございました。おい、レアレア壇上読みます。13位はるさん、12位星太郎さん、11位突破球さん、10位ひよりげたさん、9位よしさん、8位しんいちさん、7位ひろしさん、6位いちたさん、5位新潟かずさん、4位たかおいちゃんさん、3位とおるさん、2位まるちゃんさん、1位エルトさん、ありがとう。ギフトもたくさんありがとう。たくさんひののさアバターをみんなつけてくれてる。え、ほんとだ、みんな当たってるってこと。誰の？ひなの。ひなのやつこっち。え、待って、私のファンの方全然当たってないけど大丈夫ないんじゃない？あ、着替えてないってことかな、うん、ありがとうみんな、嬉しい。そしてすいません、その2回目これ変わってるってことだよね。うん、変わってると思うよ。すいません、2回目なんですが、13位ディヤマさん、はい、六兵衛さん、はい、チーム G 大好きさん、はい、こんちゃんさん、すぐさん、古川さん、西田武さん、隼人さん、新潟和さん、高橋大ススさん、絶賛何か、なん、なんて言うんですっけこれ、まあなんかハンターハンハンターハンティング中のハッシーナさん、阿部さん、そして第1位は越後さんです。ありがとう、ありがとう。あ、アルカリ乾電池がめっちゃ映ってた全然気づかなかった。アルカリ乾電池めっちゃ映ってた。全然、ありがとう。すごい、今日はマイナジーティーデーということでだし、はい、ひなちゃんと2日間ね、活動とゲーム部で一緒だったので、うん、また配信させていただきました。はい、はい、まあね、みんなちょっとね落ち込んでる、ななこさん卒業発表があってね落ち込んでる方もいらっしゃると思いますが、まあ、NGT としては今後もねツアーとかあるし、楽しいこともいっぱいあるので、まあなんかもうどうしようもなくて寂しいよっていう時はね、あのメンバーがね配信してたりするんで、ショールーム遊びに来てください。ひなが毎日配信してます。はい、毎日配信してます。はい、じゃあ元気になる時はひなちゃんへ。はい、どうだろう、私元気出る配信してるかちょっと分かんないたまにローテンションで、ああ今日はですね、あ、そうなの、そう、あ、見て推しが出てきたとかさ、そういうことは言ってるかもしれないけど、うん、はい、ね、私たちはね変わらず活動頑張りますんで、はい、変わらず、あ、あのね、ゲーム部新入部員なんで、そうです、すぐ辞めることはないんで安心してます。そうでした。え、ゆなこパターンないですよね。何ですか、ゆなこジブサー入って結構すぐに辞めちゃった。そうじゃん、待って、ゆなこの事例があった。はい、あの、そうですね、とりあえずないですよね。とりあえずもあったから、ななこさんより先はないそれはもう、もちろん、はい、はい、それは守ります、ね、一旦じゃあそこを安心していただいて、はい、安心してください。はい、ひなもない、ひなもないです。ひなもなんもないです。はい、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。ということで、またね。はい、今日も一日お仕事、学校、部活、家事、育児、その他もろもろお疲れ様でした。また明日、おやすみむら。ありがとう。なんか動きが悪くなっちゃった動きが悪い、これ押せたのかな、ちょっと待って。